It's 6 p.m. Nippon Hosos Network brings you The Focus. The Focus. The Focus. Today's Straight News.政府は新型コロナウイルス特別措置法に基づく緊急事態宣言について、重点的な対策が必要な13の特定警戒都道府県のうち、愛知、京都、福岡を解除対象に加える検討に入りました。北海道、東京、神奈川、埼玉、大阪、それに兵庫は継続の見通しで、安倍総理大臣が明日最終判断します。緊急事態宣言を解除する目安として政府の専門家会議が過去1週間での新規感染者数が人口10万人あたり 0.5 人未満とするなどの項目を検討していることが分かりました。新規感染者数が減少していることを示す指標とする考えで明日開催される見込みの専門家会議で提示されます。新型コロナウイルスを患者の検体から15分から30分で検出する抗原検査を公的医療保険の適用対象とすることについて中央社会保険医療協議会が了承しました。検査は医師が感染を疑い必要と判断した場合は患者の自己負担を特例的になしとする方針です。新型コロナウイルス感染症による死者が12日、世界全体で29万人を超えました。アメリカのジョンズ・ホプキンズ大学の集計によるもので、増加のペースは依然衰えていません。また、世界全体の感染者は420万人以上となりました。アメリカ野党民主党は12日、新型コロナウイルスの悪影響を和らげるため、3兆ドル、日本円にしておよそ320兆円規模に上る追加の対策案を発表しました。財政が逼迫している州政府の支援や家計への現金給付の拡充などが盛り込まれていますが、与党共和党は追加対策に慎重な構えです。武田行政改革担当大臣は今日の衆議院内閣委員会で検察官の定年延長を含む国家公務員法改正案に関し、異例の延長が決まった東京高等検察庁の黒川博検事長の定年問題とは関係ないという認識を示しました。黒川氏と法改正の関連性を問われ、黒川氏のための法改正ではないと述べました。 Thank you for working hard today.This program, today's commentator, will delve deeply into the day's news. Koji Morita and Sayaka Masuyama. Nippon Hosos Network brings you The Focus, The Focus, The Focus. 5月13日水曜日、時刻は午後6時を過ぎています。こんばんは、日本放送報道部解説委員の森田浩司です。こんばんは、日本放送アナウンサーの増山さやかです。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りするザ・フォーカス。全国でお聞きの方は8時56分まで、日本放送をお聞きの方は9時20分までの生放送です。いや、今日はね、東京は暑かったですね。暑かったです、うん、28.5 度まで、ね、上がりましたね。そうですか、うん、もうね、真夏日一歩手前、はい、あの熱中症にね気をつけなくちゃいけなくなりましたね、で、あの新型コロナと熱中症の初期症状っていうのが似てるんですよね。あのね、専門のお医者さんによると新型コロナと熱中症というのは倦怠感とか頭痛、それから筋肉痛、発熱、味覚障害、こういう症状が似てるんですね。味覚障害も。そう、まあ、ですからあの熱中症だなと思って病院にね、すぐに行ってしまうと今度は医療現場が混乱して、医療崩壊につながるんではないかということも言われてますので、だから新型コロナだけじゃなくてこの熱中症に対してもね、我々気をつけてないと。でもなんか自分じゃ見極めがちょっと難しいですもんね。難しいからね。だからちゃんとエアコンを使うとかね、水分補給をするとかきっちりしないといけないということですよね。でもマスクはしなくちゃいけないというね、難しい。それからあの巣ごもり生活でね、あの飲食店で作った料理をですね宅配してくれるサービス、あのウーバーイーツなんて人気ですよね。はい、人気
換気利用したことある？あのね、私はないんですけど、はい、娘が、ねね、タピオカミルクティー一杯だけをわざわざねこの間頼んでましたよ。あんた何してんのって言ったんですけどまあでもね、この新型コロナの影響でね、うん、利用者増えてますけれども、あの今度はね通信、無料通信アプリの LINE もね、この飲食の、ね、宅配サービスに参入する構えなんですって。あのスマートフォン向けの、ね、アプリなどで注文してで指定された場所に料理を運んでくれる、うん、あのお店側が、ね、配送手段とか配達員を確保する必要がないというところが、まあ、気軽というところもあります。で LINE は、ね、3月に大手の出前館という会社に、ね、追加出資してまして、で出前館にもう、ね、社長の派遣もしてるんですって。で出前館は全国に、ね、およそ2万の加盟店を抱えてまして、まあ、LINE の利用者を今後呼び込んだり、あと AI を活用したおすすめ料理の提案も強化するという計画のようなんですよね。この、 出前を含めた、ね、国内の料理配達市場、どんどんです、ね、伸びている。特に今年の1月以降はやっぱりこの新型コロナの影響で、ね、売り上げも全体でも1割ぐらい伸びているということですから、これから外食が、ね、控えられる一方でこの宅配を利用する人、もしかしたらコロナが終わった後も、ね、こういう業界伸びるんじゃないかというふうに言われてますので、ね、どんどん新規参入の、ね、動きもあるようです。競争が激しくなる業態のようなんですね、はい。今日もあなたからのご意見やご感想をお待ちしています。メールはアルファベット小文字で focus@1242.com、 ツイッターはハッシュタグカタカナでザ・フォーカスをつけてつぶやいてください。お待ちしています。さあ今日のコメンテーターをご紹介しましょう。国際ジャーナリストの小西克也さんです、ご自宅からのリモート出演です。こんばんは。こんばんは。ご無沙汰してます。ご無沙汰してます。よろしくお願いします。なんかでも先週日本放送では辛坊治郎さんのね、ズームで増山さんと一緒でお世話になりました。いや、やっぱり影響力ありますね。やっぱり関西の僕の友達が聞いたっていうのを、メールくれたり。あら、よかったです。すごい楽しかったです。なんか根掘り葉掘りなんかあれだよね。個人のなんか中身が全部バレちゃうようなそういうコーナーですよね、あれ。そうですね。まあこのフォーカスも8時以降はなんか個人の、あれですよね。そう、闇がみんな見えてくるような、どんどんさらけ出していただかないと。さらけ出すような。先ほどのちなみに宅配ですけど、僕も4月が誕生日なんで、いつもお世話になってるそのレストランから、宅配頼んだというか、行ってと、ピックアップしたんですよね。そしたら、なんで、これいつも食べてるもの大体頼んだら、えらい安くて、こんな安くていいのかなって考えてみたら、お酒代が入ってなかった。まあ、いかに酒飲んでるかっていうことですよね。そういうことですね。お店としてはでも飲んでもらった方がいいんですよね。そうお店はお酒でね、マージン相当上がりますからね。まあでもデリバリーとかね、テイクアウトで少しでもね、助けにということ考えもね、あるでしょうからね、どんどんね、利用した方がいいんでしょうね、こういうご時世ですからね。本当に、いろいろ、ゼロよりはまだマシじゃないですかね。そういうことですよね。で、今日はですね、小西克也さんには7時10分頃のコメンテーターコラムでは、トランプ政権が右往左往するコロナ対策というテーマでお話ししていただきます。そして8時台、あの時代にニュースフォーカス。今日は1973年にフォーカスしまして、その年のヒット曲もおかけしていきます。さあ、それでは小西克也さんと共に取り上げます。最初のニュースフォーカスに参りましょう。こちらです。As the day ends, this program gathers the news and gives you clear focus. News Focus. News Focus. News Focus. 政府34県以上で緊急事態宣言を解除へ。明日午前に開かれる予定の専門家会議と諮問委員会を踏まえて、政府は緊急事態宣言を解除する都道府県を最終的に判断します。今のところ34県のほか、特定警戒都道府県の中の茨城、愛知、岐阜、京都、福岡も解除する方向で検討されています。
緊急事態宣言につきまして、政府は重点的な対策が必要な13の特定警戒都道府県のうち、まあ、すでに解除の対象としております茨城、岐阜に加えまして、愛知、京都、福岡、この県をそれぞれ解除対象に加えるという検討に入りました。で、一方で北海道、東京、神奈川、埼玉、大阪、兵庫は緊急事態宣言継続の見通しです。で、千葉と石川については感染状況などを引き続き分析するということです。で、安倍総理大臣が明日最終判断しまして、政府の専門家会議が宣言の解除の目安としまして、過去1週間での新規感染者数が人口10万人あたり 0.5 人未満とする、こういう項目を検討しているということも明らかになっています。で、この専門家の解除目安、まあ、明日の専門家会議で提示される方向なんですが、この新規の感染者数が人口10万人あたり 0.5 人未満というのは、東京都に当てはめますと、1週間の新規感染者の数が70人未満、1日では10人未満になるということなんです。で、小西さんね、先ほど入ってきたんですが、東京都では今日新たな感染者10人確認されたということで、この緊急宣言、緊急事態宣言のね、解除のこの目安に近づいてきてるんですね。なるほど。10人ジャストですか？今日は10人ジャストです。なるほど。はい。まあ、つまりこの基準は、いわゆるまあ、新規感染者が一桁にならなきゃいけないということですよね。そういうことですね。10人未満ですからね。なるほど。まあ、これ東京の場合、この基準がでも、その新規感染者以外の目安もあるわけですよね。はい。他にも。その他には、例えば2週間前から1週間前までの新規感染者数と、1週間前から直近の数を比較して減少傾向にあるかどうか、それから医療提供体制の維持、それも重視します。まあ、これは地域によってね、違いますんで、この医療体制なんか数値基準は示さないようなんですけれども、まあ、都道府県と国がしっかりと情報共有しようと。それから PCR 検査が速やかに実施できる体制にあるかどうか、この辺も条件に入ってくるようです。この、まあ、緊急事態宣言の判断というのは、これは、いわゆる中央政府、つまり安倍政権がやるわけですからね。はい、あまり細かい数字を一律に出すことはできないと思うんですよね。事情が違いますから。はい、だけども最低限のですから数字の、いわゆる、まあ、ハードルだろうと思うんで、それはそれで、大事なことだろうと思うんですけれども、でも一つあるのは、これ、やっぱり、国とそれから地方自治体の役割分担が、例の大阪の吉村さんと、西村大臣との間のやりとりで見てもわかる人に、微妙なところで国がちょっかい出すような文言があったわけですよね。はい、そうですね。対処、基本的対処方針の中で。はいはい、で、ああいうその、ごたごたがあったから、結局その現場の方としては、どの分野で、はっきりと、その自治体の方がイニシアチブを取っていいのかというところ、だいぶ出だし遅れたような感じしますね。そうですね。だからまあ、ちょっとその辺のところは残念なんだけども、まあこれはおそらく特定警戒都道府県以外のところは解除の方向、まあ解除という言い方ちょっとざっくりしすぎてんだけど、緩めるという方向は僕は正しいんだろうと思います。まあ確かにね、解除という言葉がちょっと緩くなるんではないかということで、全国知事会なんかもですね、この、特定警戒都道府県との往来の自粛、ここをですね、国民に求めたいということで、今日は西村経済再生担当大臣とも電話会議をしたようなんですが、この辺について西村経済再生担当大臣は次のように話しています。解除はなされた、一部の、都道府県で解除はなされた場合でありますけれども、まさに特定警戒の都道府県はいくつかは残ることになると思いますので、その残る都道府県と解除された都道府県との行き来、往来、これについては引き続き自粛をしていただきたいというふうに考えております。まあ、このように西村大臣も言ってるんですが、全国知事会の会長のね、徳島県の飯泉知事も、この多くの知事がやっぱりこの、コロナ対策の急速な緩みを気にしていると、まあ、往来自粛を含めたこの対策を引き続き徹底すべきだという考えを示しているようですね。そうですね。これやっぱりよく言われますけれども、
他の国でもそうですけれども、こういった緊急事態宣言的なものを作るよりも緩める方が難しいと言われますよね。つまりその一気に緩めてしまうと、確実にみんな誤解して外に出て、はい、まあ、韓国でもソウルの、レストランでね、飲食街で、やっぱりああいう感じの、やっぱみんなやっぱり盛り上がりたいということになっちゃうわけですよね。そうでしたね。あそこまで厳しくやってるような国でも、やっぱメッセージが本当に正しく伝わるかというか、まあ正しい正しくないというよりも、効果的な、いわゆる危機管理のメッセージの出し方をしないとすごく誤解が出てくる。はい、だって何千万の人が動くわけですからね。そうなんですよね。このいわゆる言葉自体が、なんだろう、その、わかりやすい言葉よりも、なんか具体的なその過剰書きに、これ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 を しないでください。まあその3密を続けてくださいというのはいいことなんだけど、解除とかというその一言のその漢字を使わない方がいいような感じがしますね。そうですね。まあ確かにね、新しい生活様式、これをまあ継続しようというのは呼びかけていくんでしょうけれども、明日おそらく夕方、安倍総理大臣が記者会見を開いて、この解除の理由なんかを説明すると思うんですけれども、確かに再びね、感染が拡大する懸念もあるわけですから、はい、今度、対象地域を一度解除してもう一回指定する時の基準なんかもですね、示していかないと難しいですよね。そうなんですね。だからその解除の基準をどうするかというところ、つまり解除の段階的なプロセス、はい、つまりその工程表みたいなものの、データというのはおそらくその今日のニュースでもあったように、そのいわゆる、まあ、抗原検査ですよね、はい、抗原検査もしくは抗体検査、はい、こういったものをやっぱりスピーディーに広範にやることによって、そのいわゆるリスクがある程度リアルタイムで分かるような状態にしておくことだと思うんですね。で PCR っていうのは本当時間があってタイムラグがすごいの で、 そうです、ね、やっぱり15分やその日のうちに分かるような検査を、はい、やっぱりこれ今、まあ、何百何千、1日毎日何千単位でできるような体制っていうのはないと、なかなかこの緩め方が難しいと思うんですね。おっしゃる通りですね。まあ、この、ね、抗原検査なんかは確かに15分から30分で検出できるということで、毎月、ね、月に78万回分の検査キットの製造が可能だというふうに厚生労働大臣は言ってましたけども、確かにこういうような、ね、体制も必要になってくるということです。この時間は政府34の県以上で緊急事態宣言解除へというニュースについてフォーカスしました。日本放送報道部解説委員の森田浩二です。日本放送アナウンサーの増山さゆかです。気になるニュースにググッとフォーカス。日本放送をキーステーションに全国ネットで生放送ザ・フォーカス。時刻は6時18分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。この時間は夕刊一般紙のね、各紙夕刊から気になるニュースをフォーカスしていきます。まずね、夕刊各紙の一面の、記事見出しなんですが、朝日はですね、政治家のマスクというのが一面記事なんですがね、各政治家の、ね、マスク姿の写真がずらーっと出てるの。本当だ。河野防衛大臣とかね、小池知事とかね、西村経済再生大臣とかで、富士山柄、小池モデル、支援者お手製なんてありまして、安倍のマスク、総理は自分で手洗い、鈴木宗男さん緑に染めるということで、安倍さんとかね、鈴木宗男さんはこの安倍のマスクを使ってるんですが、他の人は結構カラフルなね、マスクを使ってるという写真が載っております。安倍さんだけマスク本当小さいんですよね。顔が大きいのかね。森田さん、これ見えますか？はいはい、見えます、見えます。あ、届きました。安倍のマスクだ。これがね、連休前に来たんですけど。あ、そうですか。もうなんというかね、お約束通りというか、ここにね、まつげが入ってんですよね。ちょっと見えないと思う。あ、そう、ちょっと見えにくいですけど、あ、そう、毛がちっちゃい、これ僕分かんなかったんだけどね、娘がね、あれ見えないのって言われて、見たら本当にね、小さくね、
バスが1個入ってるんですよ。確認が難しいけど、ちょっと確認難しいけど、こちらでごめんなさい。いや、まあだから、なんというのかな、ね、これも記念にな、もうこれ、そのなんか、もうこれつけないで、もう気持ち悪いから、一応もうこのまま封、もうその2020年、ね、こういったことがあったということで、私の、まあね、棺桶にでも入れてもらおうかなと思で、その他はね、読売とか毎日、それから日経新聞はね、原燃、日本原燃の使用済み核燃料再処理工場6カ所村の安全対策について、原子力規制委員会が事実上の合格証となる審査書案を審議して了承したというニュース、記事が一面トップです。日経新聞はですね、コロナ、世界にデフレ圧力ということで、アメリカの物価11年ぶり下げ幅、中国 0.9% 低下という記事が一面に載ってます。で、私が気になったのは読売新聞の社会面でね、塾感染対策に指針ということで、学習塾業界がですね、授業を実施するために策定したガイドラインの原案が分かったということで、明日政府に示すらしいんですが、ウイルスの流行期にオンライン授業や自宅学習を原則として、収束期には少人数の対面授業を再開するなど、このウイルスの、感染具合によってね、4段階の対応を定めると。で、今の中規模以上の塾105社に調査したところ、4月下旬時点で対面の授業を休止している塾がおよそ8割、オンライン授業を実施しているのはおよそ7割ということなんですが、小規模の塾ではなかなか対応できないということで、指針は作ったんですけれども、浸透できるかという記事が一面なんですよ、小西さん。うちも子供が今ね、高3なんで、塾のオンラインでやってますね。そうですか。はい、ただオンデマンドとリアルタイムと2つなんかあるんですよね。大学も同じなんですけども、はい、だから塾の先生も普段だったら黒板の前で喋ってるのをオンラインで、そのなんていうか、いわゆるまあいわゆるビデオパッケージみたいにするなるわけでしょ、うん、はい、そうですね。だからそれが上手な先生とそうじゃない先生と差が出るでしょうね、これ。まあ確かにね。まあ、あとは確かに小規模な塾ですとね、なかなかそういうのも対応することが難しいというところでね、まあ受験をね、控えてるお子さんたちは大変ですよね。いや、本当そうですよ。だって、果たして受験の日がどうなるのかもよくわかんないですよ、これ。それもわかりませんからね。また9月入学については、後ほどね、7時台にまたフォーカスしていくことにいたします。この時間は一般紙の夕刊から気になるニュースについてフォーカスしました。日本放送報道部解説委員の森田浩二です。日本放送アナウンサーの増山さやかです。気になるニュースにググッとフォーカス。日本放送をキーステーションに全国ネットで生放送、ザ・フォーカス。時刻は6時23分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。続いてのニュースフォーカスはこちらです。ニュースフォーカス。アメリカ上院対中制裁法案を提出。アメリカ共和党の上院議員らは、中国政府が新型コロナウイルスの発生をめぐる完全な説明を行わない場合、大統領に中国への制裁を科す権限を与える法案を提出しました。この法案ではトランプ大統領に対しまして、アメリカや WHO 世界保健機関などの調査に中国が完全な説明をしたかどうかなどを60日以内に議会に報告するよう要求しています。で、感染症の危険があるすべての中国の海鮮市場の閉鎖、それから新型コロナ流行後に逮捕された香港の活動家の釈放についての確認も求めるというもので、完全な説明をしなければ資産凍結などの制裁を中国に課す権限をトランプ大統領に与えると、こういう法案を
上院の与党の共和党議員らが提出したんですね。で、この制裁には渡航制限ですとか、査証、ビザの取り消しのほか、アメリカの金融機関による中国企業への融資の制限、それから中国企業のアメリカ証券取引所への上場禁止なども含まれています。で、この法案提出者の一人のね、共和党の重鎮のグラム上院議員は、自身のホームページで、中国共産党の欺瞞がなければ、ウイルスはアメリカには来なかったと確信しているんだと、まあ、このように強調しておりまして、かなりね、このコロナをめぐっての米中の対立というのは激しくなっているようですね、小西さん。そうですね。まあ、この米中対立のこの話は日本でもそれほど分厚くは報じられませんけれども、はい、実はやっぱりかなり長期的に、非常に、まあ、有意識事態になっていると思いますね。はい、で、まあ、僕の考えは、非常にその、言わんとすることはよくわかるし、中国のこの対応が、まずかったから、うん、世界中が大迷惑になってるっていうのは、それはその通りだと思いますよ。はいはい、まあ、具体的な証拠っていうのは非常に細かいところは難しいですけども、うん、で、これはもう世界のほとんどの人がそう思ってると。はい、だけども、制裁法案とかを出す場合なの、今は、というタイミングの問題だと思いますね。で、おそらくこれを出すんだったら、やっぱりコロナがやっぱりそれなりに収束するような、やっぱり1年後、はい、2年後、だろうと思いますね。その間はやっぱりね、中国とアメリカは本当は協力して、これやっぱり第三世界とかそういった途上国への蔓延をどう、やっぱり防ぐかということがちゃんとできないとですね、結局途上国だけうまいことをクリアできても、また先進国がクリアできても途上国からまた帰ってくるわけですね。はいはいはい、第2波、第3波が、はい。そういったことはやっぱり、本当に協力しないとダメなんですよ、実はね。だから、こうなっちゃうというのは、僕はやっぱり、これ今年が大統領選挙だから、はい、やっぱり共和党のその上院議員としても、これをやっぱり利用することが、やっぱり当然ムードとしては有利になるというところだと思うんですね。で、じゃあ実際にこれどういう効果があるかという、そういったリアルな問題を見てみると、中国に対する政治的な、いわゆる、まあ、バーゲニングチップというか、まあ、いわゆる、取引の一つの力にはなると思うんですね。うん、はいはいはい、で、これは例えば、日米貿易摩擦の時の、まあ、例えば、アメリカの、いわゆる制裁法案とかっていうのは、うん、現実的に、100% できなくても、日本の企業に対するかなりの、なんていうかな、牽制になるわけです、ね。ああ、なるほど。だから、つまり、アメリカの、いわゆるこういった制裁法案って全て、いわゆるテコにして使うんだけど、最終目的を本当にそこに持っていくかどうか、ということにはならないんです。ああ、なるほど。うんうん。圧力をかけていく。そうです、そうです。はいはいはい、ですから、交渉の一つの、テコなんですよ、ね。ああ、なるほど。うん。だから、これ、例えば、米中貿易摩擦で中国が折れないときには、こっち側を使って、つまりこのウイルス関連の制裁法案を使って、様々なことを、まあ、交渉の道具に使うということができる。そういった一つの武器を増やしているということだろうと思いますね。うん、当然中国は強く反発していたりします。もともと中国を訴えているようなミズーリ州とかね。はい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 、はい。これは主権国家を、に訴訟を起こしてですね。それ、勝つっていうようなこと、これはちょっとほぼ不可能に近いんですね。やっぱり不可能なんですか、あれは。これ面積条項、面積があるんですよね。ああ、そうなんですか。で、今のアメリカの法律でも面積があるので、この、はい、保守派の議員は、その面積条項を外して、うん、なんとかそこをバイパスできるような法案を、にしたいというのが、まあ、最終目的なんですが、まあ、ちょっと法理的には難しいんですよね。そうなんですね。だからどうしてるかというと、例えば中国共産党を訴えるとか、つまり任意団体とかを訴えることができると。あ、うん、なるほど。ただ、中国共産党ってのは一つの、これある意味で政府そのものですから、確かに。そういった場合の解釈っていうのは難しいんだけど、特定のなんか任意団体を訴えるっていうのは、これ、アメリカだけじゃなくて他の国もやってるところ結構あるんですよね。あ、だからそういった訴訟がおそらく出てくるというのはあるんだけれども、今これをいわゆるなんだ、フルスペックで動き、うん、稼働させるっていうのは、全体にとってはやっぱりマイナスだろうと思いますね。まあ、トランプ大統領はあの米中貿易協議の第一段階で合意した2月に発行しましたけれども、うん、
21兆円ぐらいのね、アメリカからの輸入、これがちゃんとできてるのか、これを見守るみたいなことを言ってましたけれども、この辺はやっぱり圧力をかけていこうということなんでしょうね。もともとだって、その、いわゆる品物を買わせるのが、あの、第一段階、ファーストフェーズの目的で、で、2年間でこれ、いくらですか、20兆ぐらい買わせるわけでしょ。そう。そう。今の中国、まあ、無事回復したって今、中国が豪語してるから、それだったら買えようとは言えるんだろうけど、だけど現実的には難しいですよね。まあ、中国自体もね、企業活動がもう停滞しちゃってますからね。だから、おそらくここは、選挙のために、それまでにこの成果を得るっていうのはちょっと難しいと思いますから、うん、何らかの形で中国を譲歩させたという、やっぱり口実を作りたいっていうのはあると思いますね。うん、ただ中国もこれは、予防線張ってて、はい、いろんな形でアメリカのこういったことっていうのは、ある意味で悪意のあるキャンペーンだと、はい、いうことを、その、中国の外交部含めて、世界中にこれまた、垂れ流してるわけですよね。だからアメリカの言ってることはどこが違うかって、例えば10項目ぐらいの箇条書きにしてこうだこうだって言ってるんだけど、ほとんどエビデンスに、が伴っていないというところが、まあ、中国も、それ辛いと思いますね。一方の民主党の方のバイデンさんなんかはあんまりこの中国叩きは言ってないんですか？中国叩きよりもコロナのチームの、いわゆるタスクフォースのトップだからね。これは担当、役割分担からすると、ポンペイオ国務長官ですよね。うんうんうん、後にコラムのところでもやりますけど、はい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 、政権の中でもこれ、かなり路線対立があるんですよ、ね。なるほど、なるほど。政権内でも対立がある。はい、ものすごい対立があるので、はいはいはい、だからこれ結構ね、その、力加減によって、こう、右に行ったり左行ったり、右往左往すると思いますよ。なるほどね。まあ、やっぱりでも、いずれにしても、この大統領選に向けて、中国に対する圧力は、トランプ大統領としても強めていく方向ということですね。はい。おそらくね、一番、アメリカとしてはそうなんだけど、一番大事なのは、じっくりと、国連か、WHO の中でタスクフォースなんかを作って、うん、中国のこの、まあ、中国かどっかわからない、中国はうちじゃないって言ってるんだけど、はい、コロナウイルスがどっから来てるのかというのの、うん、やっぱりその、原因をめぐって、はいはいはい、やっぱり専門的な調査をすべきだと思いますね。確かにね。で、それを中国は、やっぱりちゃんと、リットン調査団じゃないんだけど、はいはいはい、オープンに、じゃあ、見てくださいと、いうことをやっぱすべきだ。そうした国連とかを動員させる方が僕は大事だと思います、ね。なるほどね。確かに外国のね、調査団も受け入れてませんし、もう武漢という以上のことはまだ分かってませんもんね。そうなんです。うん、まあ、様々な、まあ、あれはまあ、今日時間がないから、あれです、言わないですけど、様々な、陰謀説から、はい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 、CIA の説から、国務省の説から、いろいろありますけどね、まだ今のところは決定的なものはないわけですよね。確かに。この時間はアメリカ上院対中制裁法案を提出というニュースについてフォーカスしました。さあ、それではここで一曲お送りしましょう。マイリトルラバーで白いカイト。時刻は6時39分です。今日一日のニュースをググッとフォーカス。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さん。ご自宅からのリモート出演。寒いですか？上着着ましたね、今。着替えましたね。いや、喋ってないと、ちょっと涼しくなる。涼しくなるね、だんだん。ね、風邪ひかない。メールいただいてますね、増山さん。はい、江戸川区にお住まいの久信さん、58歳の会社員の方です。今日は驚きです。5月1日金曜日午前9時前にオンラインで特別定額給付金の申請を行いました。家族3人なので30万円です。振込先はネット銀行にしましたが、ネット銀行から振込を知らせるメールが届き、まさか特別定額給付金ではないだろうと確認すると、30万円江戸川区区特別定額給付金と記されていました。未だにアベノマスクは届いていないので、まさか現金給付が先とは思いませんでした。もう一律の10万円が届いてる方いらっしゃるんですね。
どこに届くかがこれなんか分かんない宝くじみたいなもんですね、うん、これね。まああとあれですよね、マイナンバーカードを持ってる方はね素早く申請できて、あのカードを持ってない方は郵送を待たなくちゃいけないという、この手続きのね時間差はあるでしょうけれど、あるでしょうね。まあ、やっぱり素早く、ね、給付するという面では、非常に早い対応ですね。本当早い対応ですね、まあ、でもお役所に行ったらみんなこれ3密状態で並ばなきゃいけなくてみたいなのはね、なかなか解消できないようですから、なんかマイナンバーカードの暗証番号みたいなもの結構複雑らしいですね。それであそうなんですか、ね、それを聞きに行かなくちゃいけなかったりというのもあるようですね。そのために役所に行かなくちゃいけないとか。あ、そうなんだ、だって役所ってこのコロナの前から連絡は大体みんなファックスですよね。それもまたねファックスというのもね、いや 法律関係のああいったものも、大体税理とか、はいはい、そういったものとかも本当ファックスが多くて、法律がなんかファックスでなんか知らせることみたいな条文が、ね、ありますよね。東北大震災の時の原発のあれなんかでも、はいはい、ファックスでっていう条文があって、ね、だ公式文書はファックスではあれだけど、E メールはね、公式文書として認めないようなそういうことがあるんでしょうかね。今回と早くハンコ文庫も文化もね結構問題になりましたけども、はい、役所はすべてハンコが必要になってきますしね。本当そうですね。そういうところもあぶり出されましたよね。IT 担当大臣はね、ハンコ議連をやめないんでしょうか、ね。ああ、ハンコ議連の会長さんなんですよね。そうですよね。まずそこからちょっと改革してほしいと思いますよ、ね。まあね、この定額給付金につきましては、まあ、マイナンバーカードをお持ちでない方これ郵送で書類が来るはずですから、それを待ちましょう。引き続きあなたからのご意見やご感想をお待ちしています。メールは focus@1242.com、 ツイッターでもお待ちしています。ハッシュタグカタカナでザ・フォーカスをつけてつぶやいてください。日本放送ネットBrings you the focus. This program, today's commentator, will delve deeply into the day's news. The focus. The focus. 時刻は6時44分、まもなく45分になるところです。国際ジャーナリストの小西克也さんをお迎えして生放送でお送りしているザ・フォーカス。続いてのニュースフォーカスはこちらです。ニュースフォーカス。政府警察庁法改正案は黒川検事長との定年問題とは関係ないと主張。今日の衆議院内閣委員会で武田行政改革担当大臣が警察官の定年延長を含む国家公務員法改正案に関して異例の延長が決まった東京高等検察庁の黒川検事長の問題とは関係がないという認識を示しました。この検察庁法改正案というのは検察トップの検事総長以外の検察官の定年を今の63歳から65歳に引き上げる内容です。で、次長検事や検事長といった幹部には63歳で、まあ、役職定年制を導入する一方で、公務の運営に著しい支障が生じるなどとして内閣や法務大臣がその役職の延長を認めた場合最長66歳まで留任できるという内容です。で、検事総長の定年は今の法律通り65歳とするんですが、最長68歳まで留任が可能となるという法案です。で、この改正法は検察庁法と国家公務員の定年延長を盛り込んだ国家公務員法等を一本化した束ね法案として提出されているんですが、野党はこの検察幹部の役職定年制の特例として、まあ、内閣や法務大臣が認めた場合に幹部ポストに留まることができるという規定を問題視しております。で、総理官邸に近いと言われます黒川東京高検検事長が検
検察トップの検事総長に就くんではないかと言われてるんですが、検事総長に就いた場合68歳まで留任する可能性があるじゃないかと、まあ、こういう指摘をしてるんですが、武田行革担当大臣は今日の国会の答弁で、黒川高検検事長の定年問題とは無関係だと、まあ、このように主張しているということで、今日野党はね、この大臣の答弁が不十分だということで内閣委員会を、途中退席しました。まあ、今与野党が審議の再開に向けて、折衝を続けているということですが、まあ、与党は今週中に衆議院を通過させたいという構えで、この黒川さんとね、この検察官のこの定年の問題、この辺が、まあ、リンクされて、議論になっているという状況になっているようですね、小西さんね。そうですね。まあ、今日のこの動きからして、おそらく今週中ぐらいに、はい、まあ、ある意味では、まあ、与党が押し切ると。まあ、まあ、英語ではこれをブルドーザーにかけるって言いますけど、まあ、ブルドーザーのようにこう押し切る、うん。で、なんで今週かというのを考えてみると、さっきの、ニュースですよね。非常、緊急事態宣言の解除。はい。これが今週ですよね。そうですね。まあ、明日と言われてますね。はい、だから、まあ、おそらく木曜日とか金曜日とか。はい、これちょうど重なるようにやるんでしょうね、だからね。ああ。だから緊急事態宣言解除がビッグニュースになって、その裏で検察庁法ですか。はい。これ発音もしにくいし、聞いても聞きにくい言葉ですよね。うんうん、だから、そういうふうに、はい、まあ、いろいろ別のものにくるめて出すっていうのは、この安倍政権のお家芸ですよね。うん、これも、なんか何本かの法律を、法案をまとめてやる束ね法案ですよね。はい、そうですね。今回も。はい。だから、本音がどこにあるかわかんないように、どっかにちょっと、いわゆる毒まんじゅうを仕掛けとくという感じの束ね法案というのは、これはもう安保法制の時に、もう一回やって大成功しましたよね。11本まとめて出しました。俺はもう時間がないのも、そんだけまとめなきゃいけないのかというぐらいね。まあ、同じことをやろうとしているというところなんだろうと思いますね。で、まあ、問題は2つあると思うんですが、言われるようにこれ、いわゆるこの、改正の内容自体と、はい、それからなんでこのタイミングにやんなきゃいけないのかという2つがあって、はい、まあ、なんでこのタイミングにやんなきゃいけないのかというのは、やっぱり、誰もが疑問に思うところなんだけど、うん、それについての、回答は極めていい加減ですよね。はい、法務大臣自体も2、3年前からこれ審議してきてると、言ってましたけども、JNN が報道しているところによると、去年かな？での、いわゆる、その準備の下書きの方には何もこの入ってなかったから。去年の時は、そうですね、定年の引き上げ、というのはあったんですけど、延長みたいなものは入ってなかったんですよね。そうですね。だから、それ、法務大臣の発言はっきり言ってこれ嘘ですよね。だから、まあそういった意味で、なぜこのタイミングかという説明は、まあ極めていい加減。うん、で、内容についてですけどもね、次に、これは、まあよく言われるように、まず二つあって、はい、いわゆる思惑として黒川さんを、まあ、この政権の守護神とか、まあ、いろんな、ま、ニックネームがあるみたいだけど、まあ、それは僕らよくわかりません。はい、いわゆる政権につって都合のいいような黒川さんを総長にしたいがためにやってるんだろうというのは、証明非常に難しいですよね。うん、難しいです、ね。だってそれはわかんないですよ。だって、それどうですかって聞いたって、誰も、はいはい、その政権の、だって、ね、本音言うわけないわけだから、だそれはね、おそらくね、二次的な問題だと思うんですよね。はい、だ問題は、安倍政権が終わった後のほにゃらら政権になって、うん、まあ、例えば民主党政権に仮になった場合でもですよ、はい、政権の意図によって、検察の総長、もしくは検察の動きが政治的な意図と見られるという可能性が十分にあり得る法律になるわけですよね。うんうん、でそれは何かというと、例えば、今後、ま、2020何年に、大きな、例えば、疑獄事件があって、政治家のスキャンダルがあった時にですよ、証拠が本当になかったから、例えば、東京地検特捜部とか、まあ、その検事がですね、それを、立件を見送っても、うん、あ、これは、政権に近い人だから見送ったんだろうと、みんな思いますよ。うんうん、そうなってくると、もう、検察の仕事なんてできないわけですから、うん、基本的に。はいはい。だからその可能性を十分に可能にする法律を作ろうとしているところが最もこれの罪の深いところですよね。なるほど。で、それがもし、
できるようなんだったら、これプーチン政権とか、ハンガリーのオバン、政権とか、まあそういった、いわゆるその権威主義体制に、日本はどんどんと爆進していってるということになるわけです。まあ、ただあのね、検察もそもそも行政機関で、この検事長以上の人事というのは内閣に任命権があるとも言われていて、逆に今度検察内部で全て決めてしまうと、検察が暴走したらどうするんだというような声も聞かれますけどもね。ありますよね。うん、いやもちろんその検察と権力というのは常に緊張関係になきゃいけなくて、はいはいはい、そのバランスは常に難しいので、隣の韓国見てみてもそうですよね。そうですよね。検察改革をするということで、もうほとんどこれ潰れかけるかもしれなかったんだけど、まあ、ある意味でちょっと皮肉な話で、はい、コロナでもってちょっと、なんかね、起死回生の一発になってきた。今、ムンジェイン政権がね、ちょっと人気が回復してますけどもね。で、ただ確かに、任命権はあるんだけれども、これ、民主国家にとって大事なのっていうのは、法理だけではないんですよね。それ何かというと、憲政の情動というか、その、目に見えないルールを長年の間に、その民主的なプロセスをどのようにしてデュープロセスを保ってきてるかっていうね、うんうんうん、でそこが大事、そこがそのいわゆるなんていうのかな、慣例というのは大事なんですね。はいはい、だから例えば検事総長は2年ぐらいで交代するという慣例であったり、自民党政権、ほとんど自民党政権なんだけど、その自民党の過去の政権もそういったこと、その、まあ、ここをいじるということは、うん、つまり検察のその、検察にその、いわゆる行政府の意向を加えていくということをしちゃうと、これはやっぱり一線を越えることになるということでやってこなかったわけですよ。でそれはなぜ安倍晋三氏はやろうとしているのか。これやっぱりね、総理記者会見でやっぱり説明する必要がある。だからこの法律。いや、俺はそれはね、バランスが今ね、検察に行ってるから、俺は行政府の方にバランスを戻すんだという、いうことだったら、はっきり言えばいいじゃん。そういうことをね。うん、言えばいいんだよ。だそれね、目的を隠して他のことでことするからよくない。確かにね、黒川さんのね、定年の延長ね、これまで法解釈ではできないって言っていたのを、うん、解釈変更して変えちゃったところね、あそこはやっぱりちょっと問題はあると思いますよ。そこもっときちんとね、説明しないと。だそこがだからこの法案とね、まあ確かに関係ないとは言うんでしょうけれども、この黒川さんの問題はやっぱりきちんと説明をしないと、この法案の審議というのもね、なかなかスムーズにいかないのは、確かかもしれませんよね。そうですね。だから100歩譲って、その黒川氏が本当に、黒川氏を検事総長にさせるためということであるならば、もちろんこの法、法律が成立してもですね、施行日が2年後の4月1日ですから、黒川氏はその前の2月8日に、まあ、65歳の誕生日。そうなんです。だけど、もしかですよ、その、いわゆる現、その稲田さんが2年で辞めたらね、黒川氏はそこから、これまた延長の規定に入っていくから、68歳までできるわけですよね。うん、はいはい、だけど、まあ、交換言われてるのはですね、まあ、検察に詳しい人なんか言われてるのは、まあ、はっきり言っても、今の稲田検事総長は、の、虎ノを踏んだようなところはあると思いますね、安倍政権。だからこれ、もう実際できないでしょ。うん、だから、これ本気でもって、これ今の検事総長は、これこそ河合克行の広島地検マターですね。今ね、やってますね。これ実際には東京マターと言われてるわけです。東京地検特捜部が応援に入ってますからね。地検特捜部が応援に入って、はいはいはい、これ本気でもって、これやると思いますね。そうですね。だから、これはもう完全に連動してるわけですよ。だから、安倍政権がそう来るんだったら、検察は、俺はこう来るということをやってるから、おそらくもしかしたら、稲田検事総長、これ2年で、慣例の2年で辞めないかもしれない。だから元々はもう黒川さんは検事総長になる、なれない可能性の方が高いと思うんだよね。そうか、そういう本人にとっても大迷惑だと思いますよ。こんだけだってマイナスイメージついちゃったら、天下り先なんか少なくなっちゃうんじゃないの、ね、確かにそうだ。困ると思う。俺黒川さんだったら怒ると思うよ。うん。黒川さん、いい加減なことやめてくれみたいな。なるほどね。この時間は政府検察庁法改正案は黒川検事長との定年問題とは関係ないと主張というニュースについてフォーカスしました。日本放送 Net brings you the focus。 時刻は6時57分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス、今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。先ほどのね、一律10万円の特別定額給付金についてね、ツイッターいただいてまして、カルトロさん、マイナンバーの暗証番号が
4種類あるんですって。で、暗証番号を忘れた市民が役所で問い合わせするとのことで、給付金とは別にマイナンバー枠で混雑しているらしいねといただいてるんですね。加藤さん詳しいですね。僕知らなかったですね。4種類だ。それはなんで4種類あるんですかね。僕全然利用したことないからわかんないですけどね。混乱しますよね。それからこちらはですね、宮城県のトンパラリン、ミンパラリンさん。今日もテレワーク終了です。ものすごく疲れます。気持ちの切り替えが難しいです。5日目でもまだバタバタしています。職種にもよると思いますが、業務終了後は社内の縦のつながりではなく横のつながり、同僚と話したくなります。通勤電車に乗って会社まで歩いて行ったりすることが気分転換になってたんだなと思います。気分転換まだ難しいですね、というふうにね、50代の女性からいただいてますね。通勤って本当辛いですけど、ただ風景が変わりますよね、いろいろね。だから街の様子も見えたり、なんか素敵な女性も、ね、電車の中にいるかもしれないし、そういうなんか全て含めてこの街の様子でじゃないですか。そうですね。家の中しかないから、ね、もう風景変わらないんだよね。だからバーチャルでしたね。会社の同僚ともちょっともう話もできないっていうのもちょっとね、ストレス溜まるかもしれませんね。バカ話できませんよね。仕事だけでもうピンポイントでそれだけみたいな、引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。メールは focus@1242.com、 ツイッターはハッシュタグカタカナでザフォーカスをつけてつぶやいてください。7時です。It's 7 p.m. 日本放送ネットワーク brings you the focus. Today's straight news. 5月13日水曜日、時刻は午後7時になりました。こんばんは、日本放送報道部解説委員の森田浩二です。こんばんは、日本放送の増山さやかです。ザ・フォーカス、東京有楽町日本放送キーステーションに全国の皆さんに生放送でお届けしています。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さん、ご自宅からのリモート出演です。引き続きよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。東京はね、今日は28度以上でしたっけ。はい、28.5 まで上がってますね。今もね、東京有楽町の、日本放送の屋上の温度計は 22.8 度、23度近くまであるんですね。ですね。明日は東京のお天気どうですか。明日もね、晴れまして、日中の最高気温都心は26度ですね。まあでも汗ばむ陽気は続くという感じ。夏日ですね。今度熱中症もね、気をつけなくちゃいけないということになります。はい、さあ、それではこの時間までに入っているニュースをまとめてお伝えしましょう。報道部から上村デスクに伝えてもらいます。この時間のニュースは以上です。報道部から上村厚生デスクでした。ツイッターいただいてましてね、みっくんさん、東京都で10人の感染者って信じていいのかというふうにいただいてますね。まあ、1日あたりのね、感染者数、これで今月3日以降11日連続2桁の水準ということですが、まあ、小池知事はね、皆さんの協力でステイホーム習慣の効果が出ているけれども、まあ、緩んで第2波を誘うようなことになってはいけない、引き続き協力してほしいと、こう呼びかけておりましたけれども、まだね、これで安心しちゃいけませんよね、小西さんね。そうですね。これ、つまり2週間前の日本の姿です。東京の姿ですよね。はいはい、ちょうど連休に入る頃ってのはもう、とにかく引き締めていこうっていう感じがもう溢れてましたよね。だからやっぱりその結果って出るもんだなと思いますね。本当になんか受験の時の実力テストでいい成績取った学生みたいな気分になりますよね。まあ、よく頑張りましたみたいな感じではありますよね。そうね。まあでもここでね、緩めてはいけないということになります。引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。メールはアルファベット小文字で focus@1242.com、 ツイッターでもお待ちしています。ハッシュタグカタカナでザフォーカスをつけてつぶやいてください。 Thank you for working hard today. 日本放送ネットBrings you the focus. Koji Morita and Sayaka Masayama.
The Focus。 時刻は7時16分です。東京有楽町日本放送キーステーションに生放送。一日のニュースにググッとフォーカスしていく The Focus。 この時間はコメンテーターコラムです。今日のコメンテーター、国際ジャーナリストの小西克也さんのコラムはこちら。トランプ政権が右往左往するコロナ対策。新型コロナウイルスの感染が相変わらず深刻なアメリカで、トランプ大統領の支持率が低下してるんですね。はい。ロイターとイプソスが11日と12日に行った世論調査によりますと、登録有権者の 46% が大統領選で民主党のバイデン氏に投票するとして、トランプ氏に投票すると答えた 38% を大きく上回りました。うん、また大統領としてのトランプ氏については、41% が支持、56% は支持しないと答えました。先月の調査では支持が 45%、 支持しないが 51% でした。まあ、ヨーロッパの、ね、多くの国ですとか、カナダや韓国、台湾などではこの新型コロナウイルスの対策で政権の支持率が上がっているんですが、アメリカではトランプ政権支持率が下がっている。小西さん、この辺はどういうふうにご覧になりますか？すみません、ちょっとね、今音声聞こえますか？うん、聞こえますよ。はい、大丈夫です。大丈夫ですか？うん、ちょっと今途切れちゃって申し訳ないです。ごめんなさいね。はいはい、あのトランプ政権のね、この新型コロナウイルスの対策をめぐって今支持率がですね、下がってきているという状況なんですけれども、はいはい、その辺はどういうふうにご覧になってますか？はい、そうですね、このコロナウイルスで世界中のですね、まあ、政治家、政権が非常にまあ悪戦苦闘しているわけですけれども、はい、押しなべて支持率はほとんど上がってるんですよね。ねえ、そうなんですね。ヨーロッパの、政権も押しなべて上げている。はい、ただ、下げている政権が、あの主要国では2つだけあるんですね。はいはい。で、その一つがトランプ政権。はい。もう一つが安倍政権なんですよ。ああ、そうか、はい。で、これは、非常に興味深い現象で、はい。まあ、この後ちょっと、コラムのところでもやりますけれども、この右往左往ぶりというのはちょっとやっぱり、他の、他国と比べてちょっと際立ってるなと。うん。で、トランプ政権の場合にはこれいろんな理由がありますけれども、まあ、私のコラムで詳しくやりますけどね。もうコラムに入ってます。あ、これはコラム。失礼しました。もうコメンテーターコラムに入りました。あ、コラム入りました。あ、失礼しました。とっても失礼しました。ちょっと今ね、音声がちょっと聞こえなかったんで。ごめんなさいね。申し訳ない。コメンテーターコラムに入ってます、ね。そこでまあ、はい。そこでね、結局ね、トランプ政権の右往左往はないかというのは、アメリカのメディアが非常に検証しておりまして、それで、結構詳しい、まあこれ、1月からずっと、まあもう5ヶ月ぐらい経つわけですけども、はい、でそれをちょっとね、まとめてご紹介しようかなと思っているんですね。で、まあ1月からちょっと行きますとね、はい、まずはそのトランプ政権のこの一番大きな、その、右往左往の原因というのを、まあ、ニューヨークタイムズや、CNN などが報じていますけれども、一番大きいのはやっぱりこれ、政権の中での、補佐官や、アドバイザーなどの間で、やっぱり一貫した考えを持っている人がやっぱりいないわけですね。で、それ何かというと、例えば経済と、それから、感染症、微妙な舵取りが必要ですよね。そりゃそうですね。うん、日本でもまさにその通りなんだけど、はい、その場合に、やっぱ経済閣僚と、それから、その、いわゆる感染症の、その、徹底的な、やっぱりこの、なんていうかな、数字を、少なくするというのを、地上命題にしているような専門家のチームとの間で、やっぱり非常にやっぱ圧力が多いということ。うん、で、もう一つは、トランプ自身がこれはずっとその大統領選の時から言ってたことなんですけども、いわゆるワシントンの政治というのは、うん、官僚組織の中で自分たちの保身というものを至上命題とするような、まあ、ある意味で民主的に選ばれた、まあ、ドナルド・トランプのような、そういった大統領を無視して、自分たちで平気で進めていくような、一つの、独立したような組織があると。で、これを彼はディープステートと呼んできたわけなんですね。はい、で、まあ、これある意味で陰謀論なんですけども、日本のまあ、その霞が関のあれを落とし込むと、まあ、
ある意味で霞が関の官僚が日本の経済やあの政治をそのいわゆる舵取りをしてきたというような見方もありますよね。つまり政治家がコロコロ変わってもですね、まあ小倉省がしっかりしてれば日本経済も持つんだとか、霞が関がしっかりしてればと、その通りですね。でこれをね、いわゆるトランプ流の言い方で言うとディープステートなんですよ。つまりそれが彼らの保身のためにやってて、俺はそれをぶち壊しに行くんだと言って彼は通ったわけね。で、そのね、不信感があるから、これがね、コロナの対策がなかなかうまくいかないという、まあ結論から言うとね、そういう分析になる、ね。なるほどね。ワシントンのエリートたちにね、不信感があるんですね。そうなんですね。で、具体的に例えば見てみますとね、1月のもう最初の頃から、まあ大統領はいつも午前中に、そのアメリカ10以上の情報機関のブリーフィングを受けるわけですけども、そのブリーフィングの中でもう中国のコロナウイルスが蔓延してくるっていうのはもうルル何回も報告を受けてる、にもかかわらず彼は全然本気でそれを捉えていなかった、1月の時点、そうですね。で、例えば1月21日最初のそのアメリカで患者が患者が報告された時に、中国の患者ですね、が出た時にこれ中国の政府を信じると、トランプはこのアメリカの NBC ので言ってるんですね。で、例えば、あと1月の終わりぐらいですけども、中国政府の努力に感謝していると。で、同じく1月の終わりぐらいなんですけども、この、トランプはその頃まだもうトランプ集会やってたわけですよ。遊説みたいなことね。それで、なんていうか、中国に、なんていうかな、やってることは、頑張ってると、で、いい関係にあると。で、そのうちに、コロナウイルスが消えるんだということを2月の初めにも言ってるんですね。そうですね。もう暖かくなったら消えるなんてこと言ってましたもんね。そうなんですよ。で、実はその時に、もう政権の中では、中国からの入国をもうシャットアウトした方がいいという強硬論を出していたのが、ピーター・ナバロという、米中戦わばの著者で、いわゆる対中強硬論者ですね。通商担当補佐官。そうですね。あのナバロさんが、実はその、コロナウイルスのタスクフォースに入らなかったから、ある意味厄介もあったかもしれないんだけど、とにかく入国を全部禁止しろっていう強硬論を出したんですね。で、そしたら今よく言われているその感染症のいわゆるトップやってるあのファウチ博士、背の小さいあのおじさまいらっしゃいますよね。ほぼ毎日ブリーフィングやってる、今ちょっとコロナかかったかどうかということでちょっと心配されてるわけですけども、彼なんかが反対するんですよね。で、実はその感染症のチームってのは最初の頃の、その中国の入国禁止には反対したみたいなんですね。なぜかというと、入国禁止するとですね、実際に本当に大事な時に海外からの援助も来ないし、それから、特定の国を禁止するとその国から、いわゆる、危ないからとも帰れなくなると思って早くね、アメリカに入ってきちゃうんですよね。感染した人が、で、それチェックできないと、とんでもないことになるから、日本でもこれ、感染症の専門家の人は、すぐ入国禁止にしちゃうということはリスクがあるという意見もありました。で、そういった二つの考えが対立している中で、結局その、ナバロの意見が通って、つまり対中強硬派の意見が通って、結局早い段階で中国からの入国禁止、これ日本よりも早いですよね。そうですね。日本はオリンピックとか、習近平氏の国賓訪問がありましたからね。そうですね。2月の終わりぐらいまでぐだぐだして。で、この中国からの禁止を、声高に言ったのがポティンジャーという、この元ウォールストリートジャーナルの記者で、ホワイトハウスのアジア政策の、いわゆる鍵になってる人なんですけども、この人が、中国の、この武漢ウイルスはとんでもないことになるということをずっと言い続けてるんですね。それに対して経済閣僚であるその財務長官のムニューチンさんとかが、いや中国をこれそういうことやっちゃうと、その米中貿易戦争をやってて、中国が物を買ってくれなくなると。まさにさっきの、心配があって、やめろやめろと言って、で、結局は対中強硬派がそれで勝つんですけども、勝つんだけども、そのトランプさんはそれ以降ですね、ずっと専門家が言ってるような、
例えば検査キットを早く開発したりとか、うん、そういったことをやらない、まあ、例えばその人工呼吸器をもっと増産するっていうようなことを、早くしないとまずいというのを、ずっとそれを拒否してきて、うん、で結局、2月のですね、3月の中旬ぐらいかな、はい、ぐらいまで、例えばその、いわゆるソーシャルディスタンシングと言われている、人と人の距離を保つとか、こういうことをやる政策を最終的に打ち出すのをですね、3月ぐらいまでこれやらないわけですね。で、それはなぜかというと、実際に専門家がそれをその警告、それを実際にやった方がいいということをもう、1月ぐらいの終わりぐらいから、いろんなその専門家同士の会議があったんだけども、最初にそれを、提言しようとした日に、その前の日に一人の博士がフライングをしてテレビでそういうことを喋っちゃうんですね。実はソーシャルディスタンシングをやろうと思うというのを専門家で検討しているということを大統領に言う前に言っちゃうんです。そうするとトランプさん激怒して、うん、怒りそう。専門家がそう言ったらね、テレビで言ったら一気にね、ダウが下がるんですよ。はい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 、はい。それで激怒して、ね、結局その、ソーシャルディスタンスを言うことも、またこれ、まあ2、3週間遅れる。いう、そういう、このなんというかな、そのちぐはぐ感が全て後手後手に回るということが、ずっと続いてるわけです、ね。だから政権の内部でもそういう対立が様々あったし、そしてこの、株価が下がってくるということに対しての苛立ちもトランプさんにはあったし、うん、ということなんですね。そうですね。で、極めつけはね、アメリカの州が、中国に独自に、はい、例えば人工呼吸器とかマスクとかを、独自にその、俺、売ってくれ、売ってくれって言って、結局、その、なんというのかな、高い金で買わなきゃいけないとかね。それ連邦政府がそれをやらないので、州政府が独自にやるわけですよ。はいはいはい、はい。それ結局、中国がそれをいいことに、値段を釣り上げて、結局高い金で買うことになるとか、あと民間の企業家がそれをこの買いに行って、結局その、連邦政府とか、その州政府が買えないで、民間の会社が買っちゃうとか、ね、まあ、つまりその国家としてまとまった行動を取れてないような状態になっちゃう。いうようなことをそのずっとこのアメリカのメディアが結構描いて報告してるんですよね。なるほどね、うん。まあでもね、大規模な経済対策なんかも打ち出しましたし、まあこれで大統領選に臨んでいけばと思ったんですが、冒頭言ったように、もうバイデンさんに投票するという方が 46%、トランプさん 38% ということで、うん、バイデンさんの方が今上回ってるということで、これやっぱり大統領選かなり影響出るということですかね。いや、まあ、今のこの、世論調査ってのはほとんど当てになりません。この時期の段階で。うん、実は、その直前の世論調査でなんてあまり意味がないので、その10ポイントも開いてないような差っていうのはもうほとんど五分五分のような話ですよね。うん、そうですか。はい。ただ、政権全体に対する支持が上がっていない方が、やっぱり、トランプさんにとっては辛いと思いますね。なるほどね。で、まあ、トランプさん、漂白剤なんかを例えば、そのなんだっけ、飲んだ方がいいみたいなことを。消毒剤を注射した方がね、有効だみたいな、こんなできないのかみたいなね、言ってましたね。まあ、さすがにああいうことを言う政権は世界でトランプさんしかいないと思うんだけど。いや、確かにちょっとあれは驚きましたね。はい、そういうことをね、専門家がね、いちいちその、なんていうか、正していかなきゃいけない。つまり、敵はコロナの前にトランプがいるという状態で、よくあそこまで耐えてるなと思いますね。なるほど。そういう状況なんですね、うん。コメンテーターコラム、今日は小西克也さんにトランプ大統領の新型コロナ対策についてお話ししていただきました。それでは曲に行きましょう。ドノバン・フランケンレイターでフリー。日本放送ネット brings you the focus。 コージモリタ and さやかますやま the focus。 時刻は7時34分です。東京有楽町日本放送キーステーションに生放送でお送りしている the focus。 今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。続いてのニュースフォーカスはこちら。ニュースフォーカス。9月入学、全国の知事の6割が賛成。
日本経済新聞によりますと、学校の始業や入学時期を9月にずらす9月入学について都道府県の知事に賛否を聞いたところ、回答した知事のうちのおよそ6割が賛成の意思を示し、グローバル化の進展に期待する声が目立ちました。今日の日経新聞によりますと、全国の知事を対象に5月の初めにアンケートをしたところ、賛否を明らかにした41人のうち、東京都知事や大阪府知事など18人がこの9月入学賛成と答えました。で、どちらかといえば賛成の6人を含めまして、およそ6割が賛意を示しています。賛成の意思を示しています。で、一方反対は島根と大分の2人、どちらとも言えないは15人でした。9月入学賛成派からは、社会全体のグローバル化が進む中で積極的に進めるべきだという声が、上がりました。一方反対した大分の知事は、入学の時期を9月にするだけで本当にグローバル化と言えるのかと、まあ、このように疑問を呈したということです。小西さん、このね、9月入学、昨日あの自民党も、この9月入学制の是非を議論するワーキングチーム初会合を開きまして、6月の初めまでに方向性を取りまとめると。まあ、政府も、6月上旬ぐらいまでにですね、論点整理、まとめていこうという方向のようですが、小西さんはどういうふうにご覧になってますか？僕、基本的に昔から、まあ、9月入学が賛成なんですね。はい。で、ただ、その、なんだろう、これ、現場の先生とか、あと、教育学者の、会議とかね、はい、そういったところが反対とか会議的ですよね。そうですね。うん。だから、これ非常に、なんか、面白いなと思うんだけど、ただね、うん、これ、いや、結構難しい話であると思うんだけど、最も大事なのは、はい、中央政府、つまり安倍政権がお金を出すということだと思うんですね、これも。お金を出す。お金を出すということです。はい、これつまり、いろんな、その議論がありますよ。ええ、例えば、その入学のあれが1年ぐらい、7歳ぐらいで遅れ入ってくることをするんだとか、そうですね。前の事務次官の、まあ、前川さんもそんなことをおっしゃってるけど、でも僕、昨日の、小木ママの、はいはい、意見聞いてましたけど、僕はさすが小木さんだなと思いましたね。はい。中でおっしゃってるように、OECD の、その、いわゆる、大学入学年齢の、比較があるんですけど、これ、日本18歳って、日本と韓国ぐらいなんですよね。そうなんですね。18歳。はい。OECD の平均は22歳ぐらいだということでしたね。はいはい、だから、主要国見てみると、はい、まあ、例えば、ヨーロッパなんか大体24とかね。はい。だから、つまりね、日本は特殊なんですよ。そういった意味では。うん、はい、だから特殊だからダメって言ってるわけじゃなくてね。つまりね、1年に、つまりなんだ、7歳で入るから、なんか、世界の終わりだみたいなことを言う人おかしいと思うんです。おー。うん。問題ないかというと、だから、それよりも一番大事なことっていうのは、今もうこれ、3ヶ月、4ヶ月、授業を受けられない子供がたくさんいるということなんですよ。そうなんですよね。うん、だからね、まずちょっと分けて考えて、はいはい、入学試験を控えているような、はい、中3とか高3の人と、はい、それからそうではない人でちょっと分けた方がいいと。で、いわゆる入学試験を受ける、まあその中高一貫校に受ける人はちょっとまあちょっと置いておいて、はいはいはい、中3と高3の人に関しては、もうこれは絶対に試験を伸ばした方がいいと。ああ、はい、この、だからそれ来年の、うん、来年の2月や3月に大学入試を受ける、はい、これはもう大学入試はもう6月ぐらいにすると。で、大学に関してはね、まあはっきり言ってね、そんなのね、3ヶ月、4ヶ月ね、遅らしても、なんとでもできるんですよ、うん、まあここだけの話。まあ小西さんはね、秋田のね、はい、国際教養大学でも教えてらっしゃいます。はい、まあ、そうですね、大学ってのは日本の大学ご存知のように、4月で始まって、はい、もう、ゴールデンウィークなんてもほとんど遊んでるわけだから。はいはいはい。つまりね、本格的に勉強し始めるのがね、5月の中旬からですよ。まあ夏休みも長いですしね、大学の場合にはね。長いですし。うん、だから、もうスカスカなことやってるわけですよ。はいはいはい、はい。で、スカスカだから、4ヶ月ぐらいね、縮めても全然問題ないわけ。うん、確かに大学はなんとかなりそうな気がしますね。大学はいくらなんとかなる。で、はい、学長の権限が結構強いですから。なるほど。できる。はい。で、高3に関してはちょっとまあややこしいんですけども、僕はやっぱり、こう大学を受ける、大学ではその、高校を受ける中学校3年生に関しては、はい、それやっぱりこれ、遅らせてあげないと、やっぱり非常にやっぱりこれ、受験勉強できないこと、できるこの差が激しいところはもう、フェア、平等性がもう確保できないと思います。はいはいはい、はい。だからこれやっぱりなんとか遅らせた方がいいと。で、その他に関しては、
何年かかけてやるということも、一つの案だし、はい、まあ、5年かけて、こう、順番にやっていくという人も、おっしゃる人もいますよね。でも基本的には僕は、お金を出してね、早く、今、その小学校1年生から、もう、いわゆる高校3年生までの間で、こう、オンラインができてるところとできないところとの格差がどんどんとついていってるわけですよ。はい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 。公教育であるなら、特に公立の小中高の、にかけて、その安倍政権が、やっぱりそれ何兆円というお金をね、どんとやっぱり積み込まなきゃダメです。もう兆円単位ですか。もちろん兆ですよ、これ。うんうん、だって、OECD の中で、政府が教育にかける投資、日本は最低ですからね。つまりね、にもかかわらず、日本の教育レベルが高いのは、はい、このPSAの学力到達試験なんかでも、常にやっぱりトップに入ってるのは、それ何かというと、家計がそれお金を出してるからです。家計支出が高いんですよ。だから政府は金出してないんですよ。そうか。だからこれガンガン出して、今こそオンラインを導入して、それから IT の専、いなかったら IT の専門家を政府の金で雇って、それ全部 Wi-Fi 入れて、もうだからもう秋までにそれ全部やると。だそれやらないと、その、例えば、遅らす前がね、つまりこの4ヶ月、5ヶ月差がついてることはもう歴然としてるわけだから、はいはい、その人が2年生になろうが1年生になろうが、それは形式的な問題であって、実質的には差をどう埋めるかの方が大事な議論だと思います。なるほどね。まあ、あと日本の仕組みというと、今のね、会計年度を変更しなくちゃいけないとか、就職が遅れるとか、その社会全体も変わるんじゃないかという声もありますけどもね。その2つについてはね、まず会計年度とのギャップというのは、会計年度と学校の、タイムが一緒になっている国の方が少ない。ああ、基本的に会計年度と学校のアカデミックタイムは、バラバラの国がほとんどです。おー、なるほど。アメリカ会計年度10月からです。まあ、そうかそうかそうか。はいはい、はい。大学や高校だって8月の終わりや9月から始めます。じゃあアメリカガタガタですから。いや、それアメリカ教育ガタガタなんだけど、少なくとも大学教育は日本よりもしっかりしますから。だってほとんどそうですよ。だって、だってヨーロッパの国みんなそうですよ。会計年度とは全然一致していません。だからそれはテクニカルな問題で全然重要な問題ではなくて。あと経済界どうこうは、例えば新規、だって経団連が一括採用はもう終わったって言ってるんですよ。そうなんですよね。財界そのままで言ってるんですよね。言ってるんですよ。だから4月に、来年の4月に一括して取るのおかしいでしょ。だからそんなのって数ヶ月だってバラバラで取るか、もう秋に取るか、秋に一括で取るっていうこともおかしいんだけどね、だって。もう一括採用やめろと言ってるわけだから。確かにそうですね。いや、そういう意味じゃやっぱりこの政府の判断、もう早くということですね。だから教育関係者の専門家の意見はね、どうもやっぱりね、細かいところをつついて、全体のグランドデザインを変えようという意思がないような人が多いと思いますね。おぎままがおっしゃったようなね、なるほどね。わかりました。この時間は9月入学、全国の知事の6割が賛成というニュースについてフォーカスしました。さあ、それではここで一曲お送りしましょう。サチモスで、ステイチューン。時刻は7時54分に間もなくなるところです。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス、今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。小西さんに、ね、メールいただいてますよ。はい、練馬区にお住まいの女性の方、カンパーニュさん。日々の情報の多さと暑さで頭を冷やしたくなり、久々に放送を聞きました。そしたらなんか覚えのある声が、やんわりと鋭い小西さんではないですか、嬉しくなりましたということです。いやー、嬉しいですね。嬉しいですね。でもなんか頭を冷やすためにザ・フォーカスを聞くっていうのはクールな分析よということですね。そういうことですね。やんわりと鋭い小西さん。やんわりと、やんわりと、やんわりとの割にはなんか声がでかいんだけど。何をおっしゃいますか。それからね、ツイッターではね、先ほどのコメンテーターコラムに関連してね、レイシさんって読むのかな、叶うなら遠くまで、確か当初アメリカはインフルエンザが蔓延していて、コロナのことは考えが薄かったかなっていただいてますね。その通りですね。それもありましたですね。もう3万人とかっていう数字が踊ってました。ねえ。あとやっぱりトランプ氏大統領自身にとっては弾劾裁判が1月ありました。そうでした。もうそれどころじゃなかったんですよね。コロナどころっていうじゃないという状況ですね。そうかそうかね。確かにそうですね。
それからね、こちらはツイッターゆうさん、仕事で毎日車に乗っているけれど、この何日か明らかに車が増えていて、路線によっては通常と変わらない渋滞になってきていて、みんなが急激に動き出しているようで不安です。街中の人通りもかなり多いですねっていただいてますね。確かにちょっとそういう印象ありますね。確かにそうですね。でも日本はもともといわゆる都市封鎖やってるわけじゃなくてね。そうですね。だからその人とやっぱり接しないところで僕は外出するっていうのは僕は悪いことではないと思うんですよね。もちろん不要不急の仕事の方も多いですし、でただずっと家の中にいろとは言ってないわけですよ、政府も。確かに。だからやっぱりマスクをして近所を歩いたりすることって全然 OK なわけですから。だからそれで車でもその車に乗って行って駐車場かどっかでどっかに入ってみたいな、食事をしてみたいになってくると話違いますね。その辺はね、ちょっと引き締めないといけないところですね。引き続きご意見ご感想をお待ちしています。メールはアルファベット小文字で FOCUSフォーカスアットマーク 1242.com までお寄せください。お待ちしています。 It's 8pm 日本放送ネットワーク brings you the focus. The focus. 5月13日水曜日、時刻は午後8時になりました。改めましてこんばんは、日本放送報道部解説委員の森田浩二です。こんばんは、日本放送の増山さやかです。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さん、ご自宅からのリモート出演です。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。東京有楽町日本放送キーステーションに全国の皆さんにお届けしているザ・フォーカス、この時間からはあの時代にニュースフォーカスと題しましてお送りします。コメンテーターの方の足跡の中で印象深い年のニュースを振り返りながら、その年のヒット曲をかけていきます。今日は1973年昭和48年にフォーカスします。ずいぶん古くなりましたよ、小西さん。この時は小西さんはおいくつですか？はい、73年、高校3年生なんですね。高校3年生か。ならね、まだ森田さんは、私ね、ま、10歳です。中学ぐらいですか？いや、小学校5年生ぐらい。増山さんに至ってはね、私は小学校1年生になる年かな。小学校に上がる年。我々ほとんど記憶がありません。結構もう80年代、90年代が結構だんだん埋まってきたって言われましたね。そうなんですね、放送しちゃってるんで、ね。70年代行くしかないかな、みたいな。もう5年生なんてね、何の物心もついてませんからね。ただ、友達と遊んでただけ。まあ、そうですね。どっちかというと。僕はね、この年を選んだのは、ちょうどシカゴで高校生やってまして。あ、で、そうか、留学。だから、初めて、そうですね。初めて、そのアメリカの地を踏んで、で、まあ、もうなんか、本当楽しくて、もう帰りたくないような、年だったんですけど、で実際にアメリカに行った時はもう本当になんとか、アメリカってとにかく飯まずいし、大変だみたいなことみんな言われたんだけど、行ってみたら、日本で食ってるものよりもみんな美味しくて、なぜかというとね、当時そのティーンエイジャーだから確かにその物の味なんてあんまよくわかってないんだけど、だけどね、当時ね、日本で今あるような外食産業なんてのは70年代なかったわけ、それまでなかったわけですよ、60年代から。でね、日本のね、外食、つまりその、子供が好きなようなマックとかケンタとかケンタッキーとか、そういった、その、バスキンロビンスのアイスクリームとか、いろんなものが入ってくるのが、この70年代の初めなんですね。なるほど、なるほど。でね、僕が行く前は、実はそれ、ケンタッキーとか、マックとか食べたことなかったんだけど、実はその1号店はもう、東京とか、マックなんか71年、その銀座が第1号店だとか、ね、あとケンタッキーはそれよりもちょっと前に来てるとか、その、いわゆる、その、歴史上にはそういうふうになってんだけど、普通の人間食えないですよ、そりゃそうですよ。
で僕は特に大阪だし、その、はいはいはい、大阪の庶民の下町でそんなもんマックとかケンタとかね、そんな名前もだって知らないし、で、向こう行ったらそれが全部あって、こんなうまいチキンがあんのかみたいな。あのチキンなんてもうだってあれですよ、その本当に、なんかあの、酔っ払いのサラリーマンが、あの、クリスマスの時に家族奉公と称して1年に1回ぐらい、なんか買ってくるようなのがチキンだったわけですね。ちゃんとしたチキンといえば。それもなんかあの、なんか大したことないような、もうね、ものしか、なんか照り焼きのなんか出来損なないみたいなのがあったんですけど。それに比べてケンタッキーってこんなうまいのかと思うようになったりとかね。まあでも大阪にいてね、10代でそのシカゴの街に行くっていうと、まあ当時のシカゴってね、いやなんかまだ怖いんじゃないかなと思ったりするんですけど。みんなそう言ってましたよ。お前、それでお前、あれだろ、ギャングに殺されて、ニュースなんだよとかみんな言って。そういうイメージじゃないですか。でもね、それと同時にね、そのあのね、かすかに覚えてるのに、確かね、なんだっけな、僕ちょっと知ら、あの、ジャネット・リンっていうスケーターがいたんですよ。札幌オリンピックでね、人気になりました。札幌オリンピックですよね。はいはい、彼女は日本中にあの、なんかすごくやっぱ愛くるしい、はい、あの、スマイルで、ものすごい人気だったじゃないですか。そうでした。彼女シカゴなんですよね。ジャネット・リンシカゴですか。で、なんか調べてたらなんかジャネット・リンがシカゴだっていうことが分かって、でなんか確かだからね、それでね、なんかね、みんな羨ましがるやつも、なんか確かね、でもね、私なんかね、その辺の記憶がね、なんかね、結構混じってて、あの、今から言うこと半分ぐらい間違ってるかもしれない。大丈夫です。あの、誰も追及はそこはしないと思います。ああ、そうですか。あの、確かだから、まあ、でもそういった意味で、あの、この前の辛坊さんの、あの、時間にも結構その辺の話はしたんですけど、あの、実際にやっぱり海外でホームステイしてとか、そういったこと自体が、あの、まだ全然日本に、あの、普及してない時だったんですから、あの、向こうで、ホストファミリーというか、その、家族に一員となるということ自体のコンセプトが、わかんなくて、僕はそれいろんな、その雑誌とかで調べて、親を解き伏せて、あの、受験したんですけどね。そしたら、ホストファミリーっていうね、意味がわかんなくて、親は、それは水商売やっとんのかよ、そこの家は、みたいな。ホストと聞くと、ホストだから水商売しかわからない。というか、日本語はホストっていうのはそういう意味しかなかったから、ね、70年代。だってそうでしょ、セクハラなんて言葉ができたのはやっぱ80年代ですよね。もっと後ですもんね。だって、それ以前はそういうコンセプトがないから、ホストファミリーとって、それは水商売でしか思いわかんないわけで、そういう時には言ってて、まあでも本当楽しかったですけどね。で、この年を選んだのは、このまあアメリカの地を初めて踏んだというのと同時に、この頃アメリカは結構揺れてたんですってね。そうですね。やっぱりあの、まだベトナム戦争です。もう最終的な、はい、まあ段階に入ってますけど、あの、まあ僕はノンポリだったですから、あの、政治のことも興味そんななかったし、はい、ベトナム戦争のこと聞かれたらどうしようと、まあよくわかんないし、国際政治なんて。で、学校で教えてくれるのってのは国際政治じゃなくて、卑弥呼がどうしたとか、平安時代の貴族がどうしたみたいなことしか習わないわけですよ、日本の社会科はね。まあ今でも半分そういうところあるのかもしれないけど。はいはいはい、それで、だから、あの、でもアメリカではなんか面白いことが起きてると、ヒッピーとかイッピーみたいなやつがいて、で、なんか、もうラブ&セックスだし、アメリカは。もう、これはもうなんか天国だろうな、みたいな。もう、だって、思春期の男はみんなそういうことしか考えてない。そういう妄想をね、膨らませますね。もう、だからもうスウェーデンに行くか、アメリカに行くか、みたいな、あれで。で、ヒッピー行ったらほら、コミューン作って、なんかもう好きなことできるみたいなね。そういう、あの、単なる妄想、もう情報がもういい加減だから。インターネットもないし、雑誌はなんか、ね、そんなこと詳しく書かないし。だからやっぱりアメリカってそういったことができてて、ちょっと見てみたいっていうのはあったんですね。だけど政治にはあんまり、あの、わかんなかったんで、だからまあ、NHK の特派報告でいろいろあの、海外のことは紹介したから、はい、その時に見てたら僕の好きなあの、サイモンとガーファンクルですね。まあ、サイモンとガーファンクル60年代からもう日本でも有名だったんですけどね。はい、その72年の大統領選挙の時にマクガバンの応援に、あの、言ってたっていうニュースがあったんですね。だから僕が好きなその、サイモンとガーファンクルがマクガバン応援する、そのマクガバンなんていうのは知らないけど、うん、さぞかしサイモンとガーファンクルが応援するんだから俺も応援しようと思ってね。うん、やっぱりそれ、まあ、
民主党のリベラルなんですよ。今から言っても非常にやっぱり、はいはいはい、まあある意味でアメリカ人にとっては極左のようなね、もうベトナム戦争即停止、まあアメリカ軍撤退みたいな、まあ、そういう非常に平和主義的なね、まあその、日本のまあなんだろうな、リベラル左翼がまあ憧れるような、まあそういう感じですよね。でそれで思って、その、アメリカ行ったら、まあ行ったところがシカゴということで、アメリカの保守主義の牙城のような街なんですよ、実は、ね。はい、はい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 。うんうん。で、そういったら、周りの、その学生なんかみんなも、72年は大統領選挙だったんですけど、ニクソン対マクガバンになったんですよ。ニクソン共和党、はい、マクガバン民主党。そしたら、誰もマクガバンなんて応援してないのよね、学生が。シカゴではね。日本で NHK も、まあ、NHK だったら怒られるけど、まあ、日本の民放とかもみんなやっぱマクガバンってすげえこと言ってるみたいな、ベトナム撤退だみたいな、戦争終わりだみたいなこと言ってるんだけど、誰も周りでマクガバンなんて応援してない。なるほど。反戦デモみたいなものもないんですか？ないし、マクガバン、あいつ頭おかしいよみたいなね。言ってること分かってないんだと。政治が分かってないみたいなことがあって。で確かに、後日的、後から考えてみると、マクガバン言ってることは非常に理想主義的で、まあ、まだ青いというね。まあ、そういうことですよね。で、これってどういうことなんだろう？日本のメディアってみんなマクガバンすげえすげえって報道してるのに。はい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 、まあ、行ったところがシカゴだったからかもしれないけど、そんなことねえよっていうこれ、だそこでね、僕、すごく政治ってのは面白いなと思い出したんです、ね。なるほどね。あと、アメリカっていうのはそうやって地域によってね、色分けが違いますから、そういうところで肌で感じたってことですよね。で、後から、調べたら、もちろんアメリカの中でもマクガバンというのは支持があんまりなくて、で今でももう、歴史的に、まあ、大敗をするわけですよ。はいはいはい。うん、だって、彼自身の出身州でも彼は負けてるんだよね。で、唯一、選挙に取ったのはマサチューセッツだけなんだよ、ね。それは非常にリベラルな州だ、ね。あと全部真っ赤ですよ、だから。青い州、うん、まあ。それぐらいボロ負けしたんだけど。ボロ負けだったんですね。僕はやっぱ興味持ったのは、社会科の授業でね、その高校生なんだけど、ずっと大統領選の間、ディベートするわけですね。まあ、民主党の言い分、共和党の言い分、政策がどう。で、みんなに二人二人に出て、調べて、言い分を調べて、ロールプレイやって、ディベートする。うん、まあ、そこから僕もディベートってすごいな、面白いなと思い出したんですね。なるほど。そこで、なんてソーシャルスタディーズとか社会科、日本の社会科なんてクソみたいなもんだと思ってたから、はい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 、やっぱり社会科学って面白いんだというふうに思い出して、でその次の73年に結局起こったことというのは、ウォーターゲートなんですね。つまり、まあ、ニクソンが辞任に追い込まれるぐらいな政治スキャンダル。そうか。で、それがまあ、ウォーターゲート事件が起こったの自体は72年なんだけど、それが発覚したのが73年。ね。じゃあちょっとそのね、ウォーターゲート事件の話はまたこの後ということで、ここで一旦お知らせに行きます。この時間は、あの時代にニュースフォーカス。今日は1973年、昭和48年にフォーカスしています。日本放送、ネット。Brings you the focus. 時刻は8時13分です。東京有楽町日本放送キーステーションに全国の皆さんにお届けしているザ・フォーカス。この時間はあの時代にニュースフォーカスと題しまして、今日はコメンテーター、国際ジャーナリストの小西克也さんチョイスの1973年、昭和48年にフォーカスしています。小西さんがね、高校3年生、初めてアメリカ、シカゴに足を踏み入れてホームステイをした。そしてベトナム戦争末期というところで。で、この前の年に小西さんウォーターゲート事件が発覚して、うん、この1973年に、明らかになってくるということですか？そうですね。まあ、冬、年明けで、そのだんだんとこの事件が大きくなって、まあ、実はその、これはまあ、最初は72年の6月にね、民主党の、いわゆる党本部があった、ウォーターゲートホテルっていうワシントンの有名なホテルに、まあ、コソ泥が入ってですね、はい、ホテルの、まあ、その民主党本部の書類を、取ろうとしたということなんですね、うんうん。で、つまりこれ、他のメディアの表現を借りると、その三流のコソ泥事件なんですよ、うんうんうん。つまりその、敵の民主党が何を、どんな情報を持ってるかというのを、その、いわゆる、その、なんていうかな、コソ泥して取ってこようと考えた人がいて、はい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 、
で、それ自体は本当にもう三流のコスドロ事件なんですが、うん、それを、その情報を隠蔽しようとしたんですね、あの共和党が。はいはい、はいはい。そのニクソンの再生委員会、はい。で、だんだんとその隠蔽しようとしたことを、その金を出して隠蔽するとか、で、やったことを今度嘘をつくとか、うん、最終的にはニクソン大統領自身が、その、そういったものを、その、ホワイトハウスの中の会話を記録した会話テープを、ないと言ってみたり、もみ消したり、はいはい、つまりその、嘘をつくということがいかにとんでもないことかということの、うん、まあ、典型例なんですよね。事件自体は大したことないにもかかわらず、それを議会で偽証したり、証拠を隠滅したり、はいはいはい、このアメリカ政治がどう動くかということを本当によく見せてくれてる事件なん、あの事件なんですね。つまりそういうこと、つまり証拠隠滅や嘘をつくということは政治的なダメージになるということを、はい、うん、もう、あの、骨身に染みて、あ、国民は知ることになるわけです。なるほど、なるほど。これがやっぱり面白いところなんですよ、この事件のね。この時。実際僕ら、うん、あの、社会科のその授業、そのガバメントでも政治学という授業もあるんですが、はい、そこ、それも取ってたんですけど、その中で、ね、毎日の、アメリカってのは、あの、例えば、1時間目、数学を取るったら、毎日ね、5日間数学なんですよ。あ、そうなんですか。うん。数学を例えば2時間目取るとずーっと毎日5日間数学、あの、その社会科取るの、ね。日本だったらこう結構、まあ、問題みたいな。そうですよ。うん。日によって全然違うし。だからね、5日間ね、毎日ウォーターゲートの、あの、いわゆる聴聞公聴会。はいはい。テレビでやるのを授業で見るの。あ、テレビを見ながら。うん、テレビ見るだけで。あ、見るだけなの？こんないい加減なのかよ。で、時たまだからそれについてディスカッションあるんだけど、はいはいはい、延々と30分、40分見させられて、もうほんと頭痛くなるぐらいで。そうなんですか。ええー。だからつまりね、もうリアルタイムで現実に何が起きてるかをやるんですね。はあ。もう教科書なんか使わないんですよ、もうウォーターゲート。だからもうそれの方がやっぱり大事だと思ってるんですよ。なるほど。それが一番の教材だと。そう。もうこれはもうアメリカ史に残る事件だから、これはもうやると。はあ。ずっとそれですよ。だから毎日もウォーターゲートですよ。ああ、そうだったんですか。まあ先生は楽でいいなと思いました。そう、そうだから本当に僕らもやっぱりそれ興味持つようになったし、うん、まあもちろんその、後でいろいろか、あの、調べてみたらいろんなことがあったんだけど、当時はあんまりわからなくても、まあ、その、まあ、興味を持つということが大事なんだな、ね、ということだと思いますね。確かにね。まあ、それだけ毎日ね、その公聴会なんかを見てれば、当然、もう何が起きてんだって興味もね、湧いてくるでしょうしね、はい、何事だと思いますもんね。で、それで毎日テレビ見てて、今度、あの、夜、帰ったら、夜の、いわゆるまあ、そのトークショーっていうね、今でもそうですけど、アメリカの人の多くが、ニュース番組を見てニュース情報を得るんではなくて、ええ、トークショーのいわゆるコメディアンがニュースをどう切るかを見てニュースを得てるんです。今でもそうです。全く同じことで、はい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 、その夜中の9時から12時ぐらいの時間帯はみんなもそのトークショーのコメディアンのもう活躍の場なんですね。で当時もそういうのがあって、そのニュースをだけどう裁くかっていうのは芸人の腕の見せ所なんですね。そうなんですね。で、この英語がわからない。そうなんですか？これが難しい。だからね、学校で、ニュースの、ちゃんとその公聴会とか、ニュース、はい、それで先生の言ってることはある程度分かっても、コメディアンの言ってることは本当分かんない。もうこれで愕然としてですね、私の闘争心を燃やした。そうなんです。いわゆるスラングみたいな、うん、そういう感じではなくて。うん、やっぱりね、口語がいかに難しいかです。ああ、なるほどね。だから学校の英語なんてのは勉強したらだから分かるようになるんです。芸能人の英語は本当難しいから。実際に喋ってるね、英語とはまたね、だいぶ違ってくるんでしょうね。そう。コメギャグですからね。そうか。文化的な背景持ってないとギャグは分からない。確かに映画なんか見ててもね、たまに分かんないことありますもんね、アメリカのギャグってね。だ僕はやっぱりね、デーブ・スペクターが日本語でギャグが言えるっていうのはね、すげえなと思います。さあじゃあね、その1973年昭和48年のヒット曲をおかけしますが、これ小西さんのね、リクエストでロバータ・フラックの優しく歌ってなんですが、これは何か理由ありますか？まあ、この時期もベストチャート入ってて、うん、まあ、車乗ったらもうラジオからこれが流れてた。ああ、そうですか。うん、まあいろいろ、まあそう、当時付き合ってた子もいて、まあ、その子なんかもよく聞きましたから、いいですね、非常に、
思い出深い歌でございます。わかりました。じゃあお送りしましょう。はい、ロバータ・フラックで、優しく歌って。Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words. 日本放送 Network brings you the focus. This program, today's commentator, will delve deeply into the day's news. The focus, the focus.時刻は8時29分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス。この時間はあの時代にニュースフォーカスと題しまして、コメンテーターの方の足跡の中で印象深い年のニュースを振り返りながら、その年のヒット曲をかけています。今日のコメンテーター、国際ジャーナリスト小西克也さんが、アメリカにね、ホームステイに行った年、高校3年生の年、1973年、昭和48年にフォーカスしています。ツイッターもいただいてましてね、リリー・アントワネットさん、恋バナーって、もう、いいなって、付き合ってて、付き合ってる女性がいてって。いやいやいや、まあ、いろいろ紆余曲折ありましたけど。紆余曲折。はい。何よ。一緒の、まあ、スピーチクラブだった子ですね。うん、イタリア系の子ですね。あ、そうなんですか。いい思いしてましたね。いや、あのね、高校留学生って結構目立つから、そういった意味では、あれですよね、実力以上のものに見られるみたいですよね。うん、で、あとね、アメリカの、高校ってほら、例の映画なんかによく出てくるプロムってあるじゃないですか。はいはいはい、卒業の時のパーティーね。ダンスパーティーね。はいはいはい、はい。で、これ、やっぱり一つの、アメリカ人にとってやっぱりその、大人になる時のデートのやり方とか、うん、つまり、見合い結婚のない社会ですから、あ、どういうふうにパートナーを作っていくかということの一つ、通過儀礼ですよね。中学生、高校生がやると。で、それで、つまり、ある意味でこう、制度として男性が女性をダンスに誘うということになってるから、うん、うまく乗っかったら、そういう、なんていうのかな、つまりデートデビューができるわけですよね。あ、うんうん、だからその留学生の大学は、なかなかそういったことがないわけですよね。もっと、もう、そういうことも全部卒業したという意味で大学になるんだけど、うん、高校までっていうのはそういった一つの生活習慣を覚えさせる意味で、学校も行事組み立ててるから、そのプロムに誘うっていうことは大事なところなんで、うん、お前じゃあ誰誘うんだみたいな、その家族に言われるわけですよ。一応誘うことになってんだみたいな話になって。そう、じゃあ誰誘うかなみたいな考えて、無理やりその何人かこう誘って、A さんに誘ってダメだったら B さんみたいなことやるわけ。へえ。じゃあ本当にアメリカの青春映画のってある、本当にそのままなんですね。あ、もちろん、もちろん、嘘、あれフィクションじゃないですか、ね。そうなんですね。現実の制度に基づいてできてるわけで、もう最初誘ったのは、だから、アイルランド系の、まあ、こうそのガバメントのクラスを誘ったんだけど、見事に却下されまして、私は付き合ってる大学生がいるって言われまして、あ、その子大人だな、と思って。実は2番手だったんですけど、ね、なるほど。それからね、こちらがね、うん、アカレッジスチューデントさん、ホストファミリーとはまだ連絡を取っているのかなっていただいてます。いや、もう没交渉になりましたね。あ、そうですか。デブ賞の私が、今のようにメールがある時代だったらもっとね。そうですよね。いいですよね。で、その女の子ともそれっきり。そうですね、もう完全に没交渉。だってこれ、だって40年くらい前の話ですよ。もっとだ、50年前ですよ。あ、そう。あ、違うかな。計算できないんだよね。確かにね。ほぼ50年近く。ほぼ50年。半世紀前の話ですか。ほぼ半世紀前ですね。いい思い出。皆さんみたいにその。さあ、それではね、ここでもう一曲お送りしましょう。こちらもね、小西さんのリクエスト曲ですね。カーリー・サイモンのうつろな愛。こちらもなんか思い出ありますか？うん。これも同じような時期にかかってた曲なんですけど、まあ、僕はさっきのね、はい、優しく歌ってっていうのをなぜ選んだかというとね、実は、まあ、この要素の面もそうなんだけど、はい、結構やっぱりこれあれですよね、対照的なものがあって、この要素のメインの方は、うん、ある意味で結構、うん、なんだろう、男を、だからもう、最低、あんたって最低みたいな言葉ですよね。
You're so vain. You're so vain. 役に立たねえ男だっていう話なんだよ。結構きついですよ。そうなんですか。放題うちろの愛で全然違うじゃないですか。あ、だからもうね、もう放題、もうむちゃくちゃですよ。この頃の放題っていうのは。森田さんもご存知の映画の放題とほら、俺、現代も全然違うじゃないですか。そうだ。何でも愛と涙のとかもうつけたような時代ですよ。もう70年代だってな。だから、You're so vain は、これ何かって、あんたって本当に最低っていうことですよね。もう、うん。もう無益な男だ。うん。で、うつろでも何でもないんだよ。だから、フェインって虚無、虚無っていう意味だけど。最低。で、あとね、その、killing me softly with a song でしょ？うん。彼の歌で優しく私を殺してっていうことですよ。そうか、キリングだもんね。優しく歌ってっていう放題ですけど、キリングにソフトに。優しく歌ってはねえだろうと思うね。殺してだ。ほんと帰ってこのクッキー、聞いたらもうだからもうえらい、だこのイメージの違いは なんだみたいな。なるほどね。ね、私はもうロバート・フラッグはね、うん、もうなんかコーヒーの CM ソングのイメージしかないからね。うん、パリの朝は早いみたいなさ。そうそうそう。フランスのイメージです。コーヒーの CM をね、後で聞いてね、もうイメージ違うなと思っちゃった。なんですよね。だから、だからキレミソフトリーの歌は、ちょっと官能的ですよね、だからね。あ、歌詞が。そうなんですね。彼の指使い、うん、ギターの指使いと、うん、やっぱちょっとエロスがちょっと絡んでるから。ああ、そうかそうか。ああ、ほーとかって、やっぱ思春期には、やっぱ響く歌詞なわけですよ。そうやってこの頃聞いてたわけですね。はい、じゃあ次ね、お送りする方は、あんたって最低の方をおかけしましたが。カーリー・サイモン。じゃあカーリー・サイモン。You're so vain, うつろな愛。日本放送、ネット。brings you the focus. This program, today's commentator, will delve deeply into the day's news. The Focus. The Focus. 時刻は8時41分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしている The Focus。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。この時間はあの時代にニュースフォーカスということで、今日は1973年、昭和43年にフォーカスしています。43年じゃないよね。48年ですね。昭和。いつも、だいたい毎日ここを間違えるね。ああ、1973年、ね。そう、西暦とね、元号がもうごちゃごちゃになっちゃうんだよね、いつも。1973年は昭和48年です。はい、昭和48年にフォーカスしています。うん、小西さんがね、初めてアメリカ、ホームステイに行かれたというこの年です。いやー、You're so vain. あんたって最低。って聞くと、あ、そういう歌なのねって思います、ね。あんないいメロディーに乗せて。うつろな愛という、うつろってなんかね、自分がなんかうつろなような気がしますけど、ねえーえー、言ってんのはあんたがうつろだって言ったり。あんたがうつろだね。そういう意味なんですね。そう。で、この歌詞の中にも、あなたこの歌自分に、うん、の歌だと思ってるでしょ、ってずっと何回も言うんだよね。だからまあ、なんだろう、気に食わない男にはこの歌を捧げるのはいいんじゃないでしょうかね、女性は。そうか、そうか。なるほど。心に留めておきます。松山さんがこの曲をリクエストした時には、喜んでる場合じゃないと、うん、いうことですね。それからね、ツイッターとかメールもたくさんいただいてるんですが、メールじゃなくてツイッターではね、プロシアン男爵さん。これまあ、小西さんはね、アメリカにいてあんまりご存知ないかもしれませんが、1973年は、新御三家、花の中三トリオ、それから浅岡めぐみさん、浅田美代子さんなど、多くのアイドルがデビューした年でしたね。地元静岡の演歌の敗成功と呼ばれた、藤正樹さんの忍ぶ雨もヒットしましたね、といただいてますよ。そうだ。花の中三。浅岡めぐみさん、うん、浅岡めぐみさんはあれですよ、私の彼は左利きだっけ？そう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 。あ、私左利きだから、いいな、こういうの歌ってもらって左利きのステータスも上がればいいなと思ったけど、なかなか上がんなかったですよね。でね、花の中三トリオ、山口百恵さんが年頃でデビューしてね、桜田淳子さんが天使も夢見でデビューしましたね。御三家ね。そう。私と松山さんやっぱりこっちの方が、なんとなくしっくりくるね。うん、なんとなく覚えてるでしょ、まあ、なんとなくですね。うん、まあ、小学校1年生だとあんまり、松山さんあんまり記憶いないかな。まあでも、これ以降もね、この、中三トリオ、まあ、売れ
続けてましたからね。それからね、うん、ツイッターではね、親父道成寺さん、1973年のヒットソングにテントウムシのサンバがあります、地元にあった音楽ホールのこけら落としとして子供のど自慢大会のテレビ収録がありゲストに来てくれたのがチェリッシュのお二人でした。今でも結婚披露宴の人気ソングですよね。そうか、テントウムシのサンバ、この年のヒット曲だったんですね。あれ、この年ですかね。でもヒットしてましたよね、確かにね。うん。で、確かに今でも結婚披露宴では歌われますよね。うん、そうそうそう、ね。今でもなんかご夫婦でコマーシャル出てますよね。そうそうそう。ご夫婦なのかな、あれ。ご夫婦、ご夫婦。っていいんですよね。うん、出てらっしゃいますもんね。あとね、メールもいただいてますね。うん、はい、もっくんさんですね、うん。神奈川県横浜市にお住まい、48歳の方。1973年の出来事、この年のプロ野球は巨人軍の9年連続日本一の最後の年でした。ああ V9、 V9、 うん、またこの年に生まれたプロ野球選手の中にはイチローさん、石井和久さん、中村則弘さん、黒木智弘さん、清水貴之さん、三浦大輔さんらがいます、ということで。ああ、そうか、73年。一郎がこの年生まれてるんだね。ああ、そうなんですね。へえ。そうするともう47歳ぐらいか。ぐらいね。ですかね。そうですね。47歳ですね。他にももう一つありますか。はい。イカメラの男さん、はい、横浜市の方もやっぱりこの野球のことで、1973年はジャイアンツ V9 の年ですね。中学1年だった私のクラスは巨人ファンと阪神ファンに二分され、最終戦に勝った方が優勝という日は勉強そっちのけで大騒ぎでした。太陽ファンの私はアンチ巨人の半眼びいき、学校から帰ってテレビをつけたら大差で阪神が負けていて、それはがっかりしたことを今でもはっきりと覚えています。そうか。まあ V9 最終年ですけれども、本当にジャイアンツは強かったですもんね。ON でね。ああ、そうですね、うん。僕はあんまり野球は見てなかったけど。そうね、あんまり。ON 全盛期 V9 ですもんね。だからそれはよくね、もうテレビ見るともうそれずっとやってましたもんね。川上監督の頃ですからね。大阪に行って、例えば野球なんかは子供の時に見に行ったりはしませんでしたか？野球はね、うん、ほとんど、うちは、うちの親父はパチンコずっと言ってましたから。野球はね、ずっとね、シカゴでずっと野球見ましたよ、メジャー。初めて。ああ、シカゴカブス。シカゴカブスから、うん、うん、そのホワイトソックスからね。ああ、そうですか。もう、野球安いから、もうね、向こうのホストのポストファーザーが、もう親父がもういつも野球行こう、野球行こうって言って、8月の、中頃行って、見たら、デーゲームなんだけど、はい、寒くて、お前、うん、冬物のジャンパー持ってるかと思ってないですよ、って言ったら、いや、いるか寒いから、お前、なんとか誰か他の人の着ていけって言って、ジャンパー着て夏の野球見たことある。8月でもそうですか、寒いってそんな寒いですか、もう、ミシガン湖からの風がビュンビュン来て。はい、あ、そうか、じゃあメジャーリーグもじゃあこの年に初めて、もう生で。初めて。ご覧になった年なんですね。そうそうそう。7回目のなんだ、セブンニアストレッチ、立ってこうやって、バザーみたいなのやったりとか。あと、なんでアメリカの野球ってこんなオルガン演奏がうるせえんだろうと。まあ日本ってそんなとこ、当時、オルガン演奏なんかなかったでしょ。はいはい、ないです、ないです。で、うちのね、父はちなみに、親父はちなみにあれだったんですよ。ジャイアンツファンだったんですよね、大阪で。大阪にいたのに？うん、まあ、かなりやっぱり天の弱だったんで、周りが阪神だから俺は巨人だって言ってて、はいはい、私、ジャイアンツの帽子被らされてました。そうなんだ。それでもジャイアンツファンにならずに、阪神も応援することなくサッカーファンですもんね。さあ、それではね、この1973年昭和48年のヒット曲、もう一曲おかけしましょう。トニー・オーランド&ザ・ドーンで、幸せの黄色いリボン。時刻は8時53分です。東京有楽町日本放送キーステーションにお送りしているザ・フォーカス。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんです。一部地域の放送局でお聞きの皆さんとはここでお別れとなります。日本放送をお聞きの皆さんにはこの後9時20分までお送りします。
この時間はあの時代にニュースフォーカス。今日は小西克也さんが高校時代に、アメリカに留学した年1973年、昭和48年にフォーカスしました。今お送りしたね、トニー・オーランド&ドーン、幸せの黄色いリボン、もしもさんなんか中学校の時に教わったんですね。そうです、中学校の時の先生が、まあ、この歌を覚えなさいって言って歌詞を英語で覚えて、うん、英語でなんとなくやっぱり今でもちょっと覚えてるんですよね。私は中学の時に英語の歌詞で覚えさせられたのはカーペンターズのシングでしたね。あ、学校でも小西さんこうやって英語のね歌って教わりましたもんね。いや、僕らの時代はなかったです。学校で音楽の時に英語でやるっていうのはなかったです。あ、そうでした、うん、もうやっぱすいません、だいぶ古いんですけど文部省もだいぶない、あの柔軟になってきましたよね。そうかそうか、ちょっと世代が違うのかな、同じかと思ってたけど、あのでもなんか、うん、なんかね、音楽の先生によってあの1年に1回だけ好きな歌をみんなの前で歌うみたいななんかありましたね。ああ、その時僕はロメオとジュリエットのあれを英語の歌詞で 歌ったことを覚えてる。いや かなり緊張しましたね。いやこのね1973年は我々本当に記憶ないんですが、増山さんなんかのアニメのねバビル2世なんかよく見てたんですね。これはよく見てましたよ、バビル2世大好きだったんですよね。私はキューティーハニーとかも、そう、私はどっちかというと男性陣はキューティーハニーでしたね。バビル2世を見てるかもしれないキューティーハニーは僕ね、あのノストラダムスの大予言っていうのはこれ読んで、そうこれ大ベストセラーですよ。そう、この年に出版されたんですよね。確かに、いやそんなね、1973年昭和48年にフォーカスしてきました。引き続き、まあ、一部の地域の放送局をお聞きの皆さんとはお別れですけれども、引き続きご意見ご感想をお待ちしています。メールで送ってくださる方は focus@1242.com でお待ちしています。 JOLM Thank you for working hard today FM 93 AM 1242 Koji Morita and Sayaka Masayama The Focus。 時刻は8時56分です。 FM 93 AM 1242日本放送 The Focus、 日本放送報道部の森田浩二です。日本放送の増山さやかです。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さん、ご自宅からのリモート出演です。引き続きよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ここからはですね、さっきの、1973年昭和48年から離れまして、年代にこだわらず、小西さんがこれまでに印象的だったニュースを振り返るということになっています。で、小西さんが選んだのは2004年の出来事ということですね。そうですね、あの2004年は、まあはい、あのアメリカについて言うと、2003年から始まったこのイラク戦争、はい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 、このまだ余波が続いてる時なんですね。で、あのなんでこの年を選んだかと言いますとね、実はその、はい、まあ、アメリカの中でこの2003年から4年、まあ、特にそのイラク戦争が始まってからのブッシュ政権というのがですね、今のそのトランプ政権につながるような、まあ、このアメリカの分断といいますかね、あのアメリカは今二つに分かれてるとよく言われますよね。保守とリベラル、はい、まあ青い州と赤い州、うん、あのまあ共和党の象徴である赤い州の、まあ、保守的な州と、はい、民主党のカラーであるブルーの州、うん、でこの対立のある意味で起源がね、この辺にあるというのが、まあ私の考えなんですね。あ、そうですか。はいはいはい。で、まあ、典型的なのがこの2004年の大統領選挙。そうか、この年は2004年、まあ、平成16年は大統領選挙の年ですね。うん、そうですね。まあ、正確に言うとね、その前の中間選挙の後からずっとこう傾向が続いてくるんですけども、はい、まあ、2002年から4年ぐらいまでのアメリカの政治の、動きというのはね、あの、ある意味で、その、宗教勢力が共和党、保守党を乗っ取るというパターンなんですね。ほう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 。で、あの、これも日本でもよくその当時はあの報道されましたけど、いわゆる宗教右派ということはお聞きになったかもしれませんけども、はい、いわゆるそのキリスト教原理主義、あの、まあ、聖書の言葉を一言一句信じるという人たちですよね。はい、うん、
まあ、キリスト教の人たちも当然いろんな解釈、いろんな宗派があるわけですけども、普通一般的なそのキリスト教の人たちというのは、まあ、聖書というのは一つの、まあ、なんかシンボリズムといいますかね、あの一つのいわゆるこうメタファーというか、はい、象徴としてなんか様々な出来事が描かれていると。だけどこの原理主義の人の考えというのは本当に例えばノアの箱舟があったとか、天地創造が本当にあったとか、つまり極端な例を言うと人間はその動物から進化したわけではなく、神が創造された。ああ、アダムとイブ。はい。だから、そういった人たちがまだやっぱりバイブルベルトと呼ばれるようなケンタッキーやミズーリーや、はい、そういう中にはいるわけで、で、そういう人たちの中の一派が、大統領選に非常に影響を持ってきたというのがこの2004年なんですね。ああ、そうなんですね。ある意味でその共和党の、その、それまでの様々ないろんな保守の人たちが追いやられて、はい、こう、外からある意味で宗教集団が、アメリカの保守党をある意味で乗っ取っていくというか、こういうプロセスが始まったんですね。時刻は9時になりましたが、この前、3年前には2001年、同時多発テロがありましたよね。はい。ああいうようなその影響というのもあったんでしょうか。うん。原因としては、なんというかな、間接的にはあるということですね。つまり、テロが起きて、ニューヨークがああいう状態になって、はい、ブッシュ政権が、まあ、USA 愛国法という、はい、まあ、非常に政府のコントロールの強い法律を作って、さまざまなところで、その自由が、こう、市民権的な自由がこう制限されてくる。だそういうその反動の中で、まあ、ある意味でリベラルが今度奮起するわけですね。けしからんと。はいはいはい。でそこで、そのいわゆる左の奮起があって、それで、逆に、ある意味で、その共和党の中で、こう、警戒感が強まるわけですね。で、それで今度は、その、いわゆる、まあ、ブッシュさんとしては、はい、組織力の強い人たちに頼る必要がある。うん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 、そこで、まあ、有名な、この、まあ、選挙参謀が登場するわけですね。で、これは何かというと、その、カール・ローブというおじさんなんですけど、うん、はい、これはまあもうその保守の、まあ今例えばいろんなフェイクニュースとか言われますよね。これはこういったタイプのアイデアを非常にうまく利用した人なんですね。ああ、そうなんですね。で、またそういう、こういったと、この頃にちょうどフォックスニュースというのが、はいはいはい、だんだんと実力を持ってきて、で、実はその保守の人たちの、うん、中で、まあ、放送局を立ち上げて、アメリカの、いわゆる、まあ、三大ネットワークなんか、左に傾いてると。はいはい、まあ、よく朝日が、非難されると同じようなものですね。変更しとると。だから、保守的な、メディアを作らなきゃいかんということで、まあ、この FOX ニュースが、こんな、台頭していくんですね。こういう動きは、つまり、その、左とか右とかというものが、先鋭になってくるのは、この、いわゆるブッシュ政権のこの2002年から2004年の時期なんですね。僕はいろんな大統領選で取材に行って、キリスト教原理主義の人たちも本当たくさんの人に取材しました。もうほとんど僕ら行っとった赤い田舎の州で、はい、だからそういうとこってね、寿司屋さんとかないんですよね。なさそうですね。もうとにかく体に悪いようなもと、まあ、この油切ったようなもんしかないようなところでね。だからセントルイスカーディナルズなんか行ったような人いるじゃないですか、日本の選手。はいはいはい、かわいそうだなと思いますよね。やっぱり行くんだったらやっぱり西海岸のドジャースとか行っといた方がいいと思いますよね。本当ね、もう一週間行ったらもう体本当ボロボロになるようなところを取材行きましたけどね。はい、なんだろう、一つ非常に印象に残ってるのはね、まだ時間ありますか？大丈夫ですよ。もし、この、メガチャーチっていうのを聞いたことは、メガチャーチ聞かれたことありますかね。これどういうことかって、ものすごい大きい教会なんですね。で、普通教会って、まあ、戦闘があって、こう、綺麗な、ステンドグラスとかってイメージするじゃないですか、うん、そうですね。で、こういうメガチャーチってのは何かというとね、もう本当にね、何千人と中に収容できるようなね、中ね、アリーナみたいになってるんです。何千人？うん、中にショッピングモールとか、幼稚園とか、病院とか全部入ってる。で、それ何かというと、そういった原理主義の人たちが、その中でコミュニティとして暮らせるような、そういうところなんですよ。
そうなんですか。もうそこで全部生活が成り立っちゃうんですか。成り立つような。はあ。で、窓がないんですよ、教会なのに。もう本当に、だからなんか病院みたいなんだよ、本当に。ある意味で。まあ、そういったところで、例えば子供の、例えば幼稚園とか見たら、本当にその、何聖書の、いわゆる創世記の、その、いわゆる何て言うかな、物語を、実際にお遊戯でやるのね。まあ、それちょっと、それはあの、テレビのサンデープロジェクトっていうのを紹介したことあるんですけどね。つまり何が言いたいかというと、そういうその、まあ、ある意味でちょっと極端な考えを持った人たちが、いわゆる与党の中心、中、いわゆるその中心部に影響力を持つようになってくるんですね。この政教分離のアメリカでそういったことが可能になること自体、非常に脅威なんですよね。ああ、まあ確かにそうですよね。うん、で、これは今のトランプ政権とは、今トランプ政権のある程度そのエヴァンジェリカルというその、まあ宗教、保守の人たちの影響力があるんですけどね。はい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 、まあ、例えばイエス、あの、あれですよね、あの、イスラエルの人を、実際にイエルサレムにするみたいな、ね、ああいう決定もそうだし。はいはいはい、そのまあ発端がこの時代から来てるんだけど、まあ何か言ったらと、保守党である、その、共和党というのは、ある意味で日本の、日本にとって非常にやっぱりなんていうかな、温厚な、日本は大事だよと、同盟は大事だよと。で、アメリカというのは、やっぱり世界の同盟を守って、アメリカのリーダーシップが発揮できるんだという意味で、日本の貢献にとっても非常に、いいことを考えている人たちがたくさんいたわけなんですよね。で、そういった人たちが、こう、押し出されてね、宗教右派のような人たちが保守党のいわゆる影響力を持つようになるんですね。で、それからその後、オバマの時に今度は、宗教勢力に代わって今度は、いわゆるティーパーティーという、ある意味で非常に小さな政府で極端な財政均衡主義とかを持つような人たちが今度乗っ取るような。はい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 。それからトランプになるんです。ああ、そうかそうかそうか。で、このトランプの何かというと、温厚な保守はいなくて、どういう人たちかというと、結局そういった、エヴァンジェリカルって、まあこれまあ福音派の、これもある意味で、ね、宗教原理主義の人たちですよね、はいはい。とか、あとはまあ、ある意味は、その労働者階級の白人で、その、リベラルに幻滅したような人たちが、トランプを支持する、ね。つまりね、保守がね、もうガタガタになるがゆえに、そこにその、どんどんといろんな人が入ってくる。で、ちょうど象徴的なのは、この2003年から4年ってのは、アフガン戦争をやった時ですよね。で、イラク戦争が始まったんだけど、アフガン戦争がずっと続いてるわけですよね。2001の。タリバンをね、倒そうと。9.11 の後、うん。そうですね。これって何かというと、アフガンの国をタリバンが乗っ取ったわけでしょ。うん。つまり、アフガンという国、その、ある意味で、その、無法状態のような国を、その、テロリストが乗っ取ったのが、この頃のアフガンですね。はいはいはい、はい。で、僕が言うんだけど、これ、アメリカの保守党を乗っ取ったのが、外の宗教勢力なんですよ。ああ、なるほど。だからアフガンがそうであったように、アメリカの共和党が他の勢力に乗っ取られちゃうんですよ。そうか、その今も乗っ取られてるんですよ。そういう年で、それが今も続いてるわけですね。で、今はトランプ党に乗っ取られてる。トランプに乗っ取られてる。だから個人の党なんですよ。党弱いです、すごく。そうか、共和党って今そういう状況、うん、この年からだからブッシュ政権の時にそのキリスト教の原理主義が入ってきて、その後ティーパーティーになって、そして今のトランプさん思想が入ってきていると。その通り。はあ、そういう流れの年だったんですね。アメリカの保守党がガタガタになったがゆえに、アメリカの政治は、リベラルの方も緊張感がなくなる。ああ、なるほど、ね。だからね、日本の政治も安倍一強とか言われてんだけど、一強とかってのは本当ダメなんですよ。やっぱり緊張感がないから。確かに。だから、トランプの支持率は下がってるし、安倍政権の支持率も下がるんですよ。緊張感がないから。ああ、そうか。政治に。うん、だからアメリカのその病気はもうこの辺からだんだんと重症化してくるんですよ。なるほどね。いやそれがこのね、2004年平成16年大統領選挙が行われてブッシュさんが再選したんですけれども、まあ、こっからね、保守党がだんだんと形を変えてくるという、じゃあこの年のヒット曲をお送りいたしましょう。キーンで Everybody's Changing。お送りしたのはキーンでエブリバディーズチェンジングでした。この時間は2004年平成16年
大統領選挙が行われた年にフォーカスしてきました。小西さん、確かにね、伺うとこの年から共和党が様変わりしてきたんだなというのは分かりますけど、この大統領選はブッシュさんが、再選したんですもんね。そうですね。これもね、ブッシュさんが勝てたのがさっき言ったカール・ローブ、作詞カール・ローブのなせる技だったんですね。はい、でそれは何かというと、あの大統領選挙というと中道を取っていかないと普通は当選しないんですよね、はい、一番たくさんの人が真ん中の方に、右だけ取ってもダメ、左だけ取ってもダメ、うん、真ん中を取ることが大事なんだけど、うん、カール・ローブはそれを無視して、もう真ん中に寄らないで、もうとにかく右の人が投票率を上げるということだけに精神した。はあ、そうなんですね。それが、まあ、今のトランプ政権でも同じことを続けてるんですよ。そういうことですね。ただもう一時期、真ん中取らない。きね、もう共和党が弱くなっても、このままもう民主党の大統領しか生まれないんじゃないかと、もうね、ヒスパニックみたいな人はどんどん増えてくるんだからというようなことも言われましたけれどもね。はいはいはい、まあ、だからまだまだ人口動態でそんな急激には変わらないので、だから結局で、投票率っていうのは、急激に上がったり下がったりしますよね。だから投票率をいかに上げるかというのが、そうか、共和党にとってのキーワードになったんですね。今はそれを民主党がやろうとしてるんですよね。あ、そうなんですね。まあしかし、じゃあトランプさんも、まあ今は何とかして投票率上げたいとは思ってるわけですね。そうです。だから投票率を常にキープして、本当に熱狂的な支持者がちゃんと投票に行ってくれたら、うん、結局、真ん中取れなくてもトランプさんはもう悠々当選できるんですよ。アメリカのだって投票率はご存知のように、もう大統領選でも 50% から 60% の間ぐらいです。そうなんですよね。2人に1人しか投票しませんから。そうなんですってね。いやそうか、そこが、まあ、今年のね、11月、どうなってくるかというところですね。この時間は2004年、平成16年、アメリカ大統領選挙、ブッシュ大統領が再選した年についてフォーカスしました。The Focus。時刻は9時15分です。 FM93AM1242 日本放送ザ・フォーカス、そろそろお別れのお時間です。今日のコメンテーターはね、国際ジャーナリストの小西克也さんでしたが、ツイッターでいただいてるのはね、彦兄さん、1973年特集ありがとうございます。まるで洋楽番組みたいな選曲で感激しました。カーリーサイモンなんて最近は聞けなかったので嬉しかったです。ていただいてます。同世代の方かもしれません。そうですね。メールも、73年、はい、どうぞ。あ、メールご紹介していいですか。はい、ロミさんからいただいています。今日は小西克也さんがご出演で嬉しいです。昔小西さんの CNN 大好きで本当に楽しみに見ていましたので、情勢の話、アメリカの街のお話も、学生時代のお話も、あの時代の番組を見ている、聞いているようで、とても楽しめます、というメールいただいてます。ありがとうございました。私も70年代の音楽紹介できて、はい、なかなか好きな曲紹介できるって、なんかこの番組ぐらいしかないよね。今ね、AM ラジオでも、僕はこの前、先日なんだっけ、産経のイディさんが、はいはい、松田聖子のあなたに会いたくてやられた時はね、これやられたなと思いましたね。カラオケで歌って言ってましたからね。あのギャップはちょっとね、対抗できないですよね。そう、あとね、井上さんのリクエストはね、昭和カレー好きだったからね。今日とカラーがだいぶ違いますよね。松田聖子はうまいったなと。小西さんとね、井上さんじゃね、全然カラーが違いますよ。いやまあ、でもね、70年代のお話、非常にね、私と増山さんは本当に小学生だからね、全然記憶ないから勉強になりましたよ。はい、そうですか。勉強にはならない。なんかほら雰囲気が伝わるじゃない。あの頃はでも音楽もやっぱり確かにアイドル全盛期でもあったんだけど、まだまだそのなんだろう、海外の音楽の力が強かったんですよね。紹介されてて、うん、やっぱり CD もアルバム、あ、シリーズ言わないか、レコードも売れてたし。そういう時代だったですね。いや、本当ありがとうございました。今日のコメンテーターは国際ジャーナリストの小西克也さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。どうも失礼しました。またぜひお願いします。よろしくお願いします。
そしてね、明日木曜日午後1時からは増山さんご出演の辛坊治郎ズームそこまで言うか、激論ロック&ゴーがありますね、はい、またお送りしますよ、はいはい、明日はですねゲスト3時台野球評論家の金村義明さんご招きいたしまして、うん、お届けいたしますのでね、はい、引き続きお聞きになってください、増山さん引き続き頑張ってください、はい、そして明日朝6時からの飯田浩司の OK 浩司アップ、明日のコメンテーターはジャーナリストの鈴木哲夫さんです。取り上げるニュースは緊急事態宣言一部で解除、それから新型コロナの抗原検査キット承認、診療報酬6000円保険適用などとなっています。明日朝6時から日本放送飯田浩司の OK 浩司アップ、こちらもお聞きになってください。そして明日木曜日のザ・フォーカスコメンテーターはそうです、産経新聞論説委員長乾正人さんです。お楽しみに。この時間のお相手は日本放送報道部森田浩二と日本放送の増山さやかでした。